そう誰かのため走れるならきつい道もきっと越えられる奇跡さ Going, going, looking for names 合言葉は Never give up 君のその笑顔この胸に明日へと止まらぬように転んだなら起き上がって走ればいい君がいるから未来はいつも今が作り出すもの信じよう Going, going, looking for this 支え合って育つんだ誰もが同じ Yes, we are shining star 輝きさ10月に入って過ごしやすい天候となりました万博記念公園にありますエキスポフラッシュフィールド西日が差し込んできたこの時間帯もう間もなくディビジョン1の激闘の一戦第2試合が行われますカードは立命館大学対神戸大学の一戦春のシーズンは大波乱を演じた両チーム果たして秋はどのような激戦となるんでしょうかもう間もなくキックオフですを彩ります関西学生アメリカンフットボールフラッシュボールシリーズ2012が行われておりますちょうどシーズンも折り返し地点となりまして第4節の試合が間もなくキックオフということになっております先ほどの試合に続いてディビジョン1の激戦です立命館大学パンサーズ対神戸大学レイバンズの一戦こちら神戸大学は22年ぶり白星ということで立命館大学を春を下しています果たしてその借りを返すかという立命館対する神戸大学もさあ勢いに乗ってこの秋も勝利といきたいところです会場はエキスポフラッシュフィールドにありますこちらで試合が行われております RTB スポーツをご覧の皆さんこんにちは本日は今季リーグフラッシュボールシリーズの2012第4節の模様を皆様にお届けしてまいります続いての対戦カードは立命館大学対神戸大学の一戦です解説には神戸大学レイバンズ OB であります藤野正治さん実況は私上田でお届けしてまいります藤野さんどうぞよろしくお願いしますはいどうぞこちらこそよろしくお願いいたしますさあこちらですね非常に、次の一戦を占う、まあ
ファイナルステージ3という3連戦が控えてますが、はい、ここでのカードが非常にこう今後の行方を占う大事な一戦になりますね。そうですね、やはりこれから、これの試合が、まあ去年の上位大会の最後の試合ということになりますね、はい。でまあ立命館大学はこれから3試合優勝に向けてと、で、神戸大学の方、まあ後で出てくるとは思いますけども、今のところ3戦全敗ということでですね、下位チームとの入れ替え、一部残留を、かけてのこれからの試合が始まっていくんですけども、はい、ここに向けていかにどのようにチームのモチベーションを上げていくか、またチームの、方向性という意味でですね、どのような形でチームを持っていけるかといったところは今日の試合に出てくるのかなと思っております、はい。それでは今シーズンの両チームの戦いぶりを見ていきましょう。まずはメインスタンド立命館大学です。なかなか課題もありまして、コーチ陣の、まあ、感想としては厳しい意見もありますが、それでも3勝0敗、まあ、龍谷大学との試合は67点取った、まあ、オフェンス力が光りますが、はい、このチーム藤野さん、どのようにご覧になってますかね。そうですね、やはり立命館大学というと昔から強いフィジカル、そして高い運動能力を持ったチームということでですね、今年なんかもランニングバックの井上君やワイドレシーバーのトンカ君あたりですね、はい、このあたりを中心としたオフェンスで、そして何よりもやはりアニマルとよく称されてますけれども、そこのディフェンスといったところでですね、まあ、今のところ全く危なげない試合をこれまでやってるのかなと思っております。確かに近畿大学との試合でね、はい、オンサイドキックを2回続けられて10対0といったところにはなってはいたんですけども、その後はもう完全に自力で勝ってたなという感じでですね、まあ、まさに優勝に向けて、着々とチームを作っていってるなという感じがしますね、はい。さあ、それではその立命に相対します神戸大学です。こちらは京都大学との試合、2節目に素晴らしい激闘、まあ、あとわずかで白星というところになったんですが、まあ、逆転負け、そして関西学院大学との試合はなかなかこう負傷者もありまして、66対6と60点の差をつけられました、はい。こちらはどうご覧になりますか。そうですね、まあやはり神戸大学これまでもずっとあったんですけど、まあ、スピードがね、やはり特に関西大学、関西学院大学といったところと比べるとやはり劣りますので、こういったところとの勝負になりますとやはりスピードでやられるということがあって、まあこのような形になってますよね。それに対してまあ京都大学との試合ということになると、逆にまあ神戸大学としては比較的相性がいいというか、そういった形になりますね。チームとしての相性の問題はあるかと思いますけれども、あともう一つ思いますのが、この中でちょうど関西大学とも前半はかなりいい試合してましたよね。そうですね、まあ、で結果的にこんだけ差が空いたのは後半なんですけども、関西大学との試合の後半、そして関西学院大学の試合というのはキャプテンの白石君がね、ちょっと欠場していたということもあったので、彼のまあ結果的には彼の存在の大きさといったところを示すデータになっているのかなと思っております。はい、さあコイントスが終わりまして、まもなく試合が始まります。両サイドでハトルを組む立命館、そして神戸大ということになります。さあ、まずはマルーンのユニフォームがこのエキスポフラッシュフィールドに映えます。さあ、気持ちを一つにしました。ファイナルステージ3に向けて視界良好のハトルということになります。対する神戸大学も22年ぶりに立命を下したという春のシーズン、まあ、それに向けて、まあ、気持ちも引き締まっていることでしょう。関学戦での大敗の後、まあ、チーム全てのポイントを反省して挑んできたという話もあります。さあ、どのように立命に対して牙を剥くんでありましょうか。さあ、キックオフはまず立命館ということになりましたね。そうですね、はい。まあ、キッカーが佐伯ということで、距離は、まあ、期待できるということになりますね。そうですね、非常に飛距離出ますからね、彼のキックは。さあ、注目の最初のプレーです。キックオフ、そしてリターン、神戸大学がここはリターンはしませんね。そうですね、タッチバックです。今シーズンからタッチバックになった時にキックオフのタッチバックに関しては25ヤードからということでですね、あんまり無理はせずに確実に、25ヤードからボールをもらおうということですね、はい。まあ、悪くない判断だと思いますね、それではオフェンス神戸大学、こちら紹介したいと思います。オフェンスラインが有川、佐原、木村、畑福、川原、クォーターバックは林です。ライトエンド久保がいて、塩見、麻生、羽星、ランニングバックは羽星、植田、ワイドレシーバー塩見、麻生です。対する立命館、
こちら強力のラインナップが揃っています。 DL 高橋、神山、竹地、谷本、ラインバッカー石井、太田、ディフェンスバックは西川、脇、石井、北村、武田です。さあ神戸大学どうまずは展開していくか、奥を狙いましたが、おーどうか、際どいところ、パスは通ったでしょう、通りましたね、通りました、はい、そうです、いきなりファーストプレーでロングパス、そうですね、あの神戸大学ノーバックの体型 でそれに対して立命館大学、麻生君のサイド、まあ、2人だったということ です、ね、その分だけディフェンスやはり3人の方に寄ってしまいましたよね、はい、それにしてもいいですね、そうですね、それにしてもピンポイントでそこしかないといったところに落としましたね、はい、さすがの今年スターター3年目の林くんのクォーターバックですね、はい、一気に敵陣40ヤードまでワンプレーできました。さあここから、まあ、ドライブをつなげていきたいところ、林と、そしてその後方にはエースランニングバックハボシが控えています。さあここはオプション左サイドファンブルして、どうかな、抑えたのは立命館、そうですね、今誰ですかね、あのタックルがすごく早かったですよね、はい、いきなりターンオーバー、最後は神山がリカバーということになりましたが、ちょっとボールジャックルにも見えましたね、そうです、まあ、あのオプションですから、どうしてもあの取った瞬間っていうのはやはり、ピッチマンの方、ランニングバックの方も無防備になり、あ、完全に取り損ねですよね、今のはね、はい、失礼いたしました、ヒットで落としたというわけではないですけども、まあ、それでもやはりおそらく林、羽橋君ですか、タックラー目に入ったと思うんですよね、まあ、ちょっとそれが気になったんじゃないかなと思います、はい、ボールをこぼしてしまったということになりますか、はい、さあ荒木が今度は立命館出てまいりました、クォーターバック、いきなり攻撃権を得て、さあどうかランプレー、ここは自慢のランニングバックのプレーですが、ここも3ヤードくらい、あ、そうですね、今のドロープレーでしたけど、ラインバッカーの41番高松くんですか、よく残ってましたよね、はいはい、さあ対する立命館のオフェンスを紹介いたします。オフェンスラインが坂口、島野、こちら1年生、そして福井、服部、キャプテン、柴田です。タイトエンド長野、力丸、ワイドレシーバー川田、吉本、トンカ、そしてランニングバック井上、そしてクォーターバック荒木です。対する神戸大学はディフェンスラインが妻、船町、大津、島崎、ラインバッカー中澤、高松、笹池、ディフェンスバック長谷川、山岡、小川、佐藤です。このロングパスはどうか、吉本がよく取っています。そうですね、まあ、あそこちょうどセーフティーとコーナーバックのゾーンの継ぎ目だと思うんですけども、そうですね、まあ、あそこに落とされたら、まあ、コーナーバックが頑張ってくれというプレーだとは思うんですけども、はい、なかなかね、あの立命館のワイドレシーバーに突き切るっていうのもなかなか酷な問題ですからね、いやー、これはもうお互いロングパスで見せてきます ね、はい、いきなり目まぐるしく試合が動きます。さあ一気にレッドゾーンまで攻めてまいりました立命館、おっとちょっとボールこぼれていますが、うーん、ここはちょっとまたお互い同じようなプレーでしたが、まあ、ただしっかり抑えましたね、荒木君ですか、荒木のこうゲームメイクが非常にこの立命にとって鍵を握ると思うんですが、はい、そうですね、はい、まあ、春のシーズンも通してスタータークォーターバックということで次第に、まあ、試合運び、そういう力がついてきましたね、はい、そうですね、まあ、あの春の神戸大戦には荒木君出てなかったと思うんですけども、はい、それでもやはり、ね、あの経験去年までの位置からしてもやはり立命館のエースクォーターバックですね。さあトンカにパスがヒット、さらにエクストラゲインです。そうですね、あの辺の動きはさすが立命の選手だなという感じがしますね、はい、完全にね、はい、あの2人ディフェンダーがいたんですけども、さらにその内に行ってでエキストラゲインで、5ヤードほどですかね。そうですね、荒木、はい、も今シーズンはパス、まあ、70% くらいの成功率を出しています。そうですね、やはりこういった動きを見ると能力高いですよね、立命館の選手っていうのは。さああっという間にファーストアンド2ゴールということになりました。さあここは右サイド吉本にパスがヒットして、そのまま抜け出す、タックルに入りません、タッチダウン。あ
っという間に攻撃権を得て、そして見事にタッチダウンまでつなげました立命館、6点先制です。そうですね、右サイドのヒッチプレーという形だと思うんですけども、そこからちょうどね、あのラインの方もブロックに入り、56番のガードの服部君ですかね、キャプテンですね、はい、そうですね、あのブロックが大きかったですね。そうですね、はい、そのおかげでちょっと神戸大学間に合いませんでした。はい、龍谷大学との試合はパントリターンタッチダウンとワンタッチダウンレシーブを取っている吉本がこの試合もタッチダウンです。さあトライ4ポイントキック成功、7対0、鮮やかに非常に今自分たちのプレーを前面に出して得点を生かしております。そうですね、はい、あのまあ、このシリーズどちらかというとパスで組み立ててきたかなと、まあ、最後取ったのはヒッチパスですけれども、そうですね、まあ、そうだ、あまりそのランニングプレーランニングプレーという形ではなくって、まあ、パスでという、まあ、立命館大学今シーズン取り組もうとしているといったところの一端が見えるシリーズでしたね。そうですね、今シーズンからオフェンスコーディネーターに橋爪コーチが、まあ、立命館大学帰ってまいりました。そういった面もやはり、はい、試合運び攻撃の変化も見られています。さあここでホルダーをつけますかね。よくね、あの2回転がったらつけるっていうケースがよく見えるんですけど、まあ、今回1回目で、まあ、はい、さあ佐伯のキックオフで試合が再開です。さあこれもエンドゾーンまで飛ばします。うん、リターンはできません。そうですね、しかも取って、まあ、結果的にタッチバックにしたんですけども、はい、もうおそらく見た瞬間にも4人ぐらいもフリーできてましたからね、まあ、賢明な判断ですね。82番、こちら岩本なんですが、2つ続けて、まあ、リターンはせずタッチバックを選択です。さあここでクォーターバック林がまた帰ってまいります。先ほどはいいパスを決めましたがファンブルロストがありました。コーナーバックが上がってきて、さあ奥のサイドはぴったりついています。おっと、その石井ですね。ここはもう、うん、そうですね、きちん回っていましたね。そうですね、ノーバックからモーション、はい、シフトして、3対1の、1-3 の、体型にして、でその1のところにエースレシーバーの麻生が入ってたと思うんですけども、彼に対してマンツーマンでしっかりついてましたね。そうですね、はい、うん、ここはもうぴったりとカバーです。一発目通されてますからね。そうですね、はい、借りを返そうという気概が伺います。さあ林パス失敗でセカンダン点です。次はどうか、ランプレー、おーっとスピンをいたしますが、うーん、1ヤードロスしましたね。そうですね、まあ、ドロープレーだったと思うんですけど、中央にやはり壁ができてますね、はいはい、ここ、はい、今日試合前にも米倉ヘッドコーチ話してたんですけども、はい、まあ、立命の最大の売りであると言われている、まあ、ディフェンスラインですね、で今シーズン初めて、ベストメンバーが揃ったということをおっしゃってましたけれども、まさに壁でしたね、はい、今のは、はい、もうマルーンの壁が立ちはだかります。3試合で150ヤード3タッチダウンを記録しているこの網走ではありましたが、ロスヤードということになってサーダンです。ここはプレーアクション、あー、らしがきついがどうかな、投げ捨てですね。そうですね、まあ、あそこまでラッシュが来てると、まあ、まずしっかり、投げ捨てて、まあ、とにかくロスしないといったことですよね、はいはい、まあ、いい判断だと思いますよ。そうですね、はい、でしっかりと、ルールに抵触しないようにニュートラルゾーンを超えるところに、タックルボックスを出てということで、まあ、しっかり訓練されているなというプレーですね、はい、さあフォースダウンでパントです。さあここは落ち着いてして、パントをしていきたいところですが、どうか40ヤードから鈴木がリターンです。あとちょっとで敵陣というところまでボールを返しています。
ここはやはりディフェンスがダウンコースさせませんでしたからね。そうですね、まあ、あのファーストダウンの麻生君へのパ、プレーをマンツーまで完全に、シャットアウトしたコーナーバックの石井君ですか、石井君のプレーに始まり、セカンドダウンの両ディフェンスタックルの、まあ、壁ですよね、でサードダウンではパスに対してしっかりとラッシュをかけて、まあ、3人ぐらいでプレッシャーいってましたから、はい、まあ、あれ神戸大学としてはどうしようもないシリーズでしたね。さあ続いて立命館のオフェンス、クォーターバックからキッサードかハンドオフ、井上右オープン、ここは足が速い、まだ倒れません。一気に10ヤードは取って、まあ、ダウン更新です。13ヤードほどですね、はい、そしてまあ、スピードということをあの試合前に申し上げましたけども、はい、やはりああいうゾーンのストレッチプレーに対して神戸大学の選手しっかりと外を守らなくてはいけない、もしくは、外に回してラインバッカーが追いつくといったことができればいいんですけども、やはりそれ立命館大学相手にはなかなか難しい仕事ですから、はい、やはりそこはディフェンスラインが外に回って内に切らせたいところですよね、はい、さあ一気にダウンを更新、ファースト10プレーアクションです。綱が漏れてきましたが、ここはよくしかし、ま、神戸大学守りましたね。そうですね、しっかり見てましたよね、はい、まあ、あの妻が漏れてきたといったところで、まあ、近くにいる選手にしっかり通してといったところなんですけど、はい、そこに対してしっかりあのディフェンスもついてましたんで、はい、まあ、2ヤードのゲインに抑えてますから、はい、いいディフェンスですね今のは、はい、これなんとか続けたいですね、はい、こういったことを。関学戦からやはり白石が出ていないという苦しいディフェンスの神戸大学ではありますが、そうですね、もう一人の、まあ、頼れるディフェンスライン、妻がしっかりとプレッシャーを与えています。セカンドダウン、サードから中央ですがよく止めますね。そこまで大きな原因は許しておりません。そうですね、今のちょうどブリッツ入ったところじゃないかなと思うんですけども、はい、もう一度見ていきましょう。まあ、しっかりこう倒れながら、誰ですかね、はい、ちょっとよく分からないですけど、長渕ですかね、はい、8番の長渕ですね、はい、さあサードダウンコンバージョンになりました。ここを止めて神戸大学オフェンスに移りたいところ、プロテクションが持っている、パス通った吉本、さらにセカンドエフォート、うん、ここはあっさりと、うん、そうですね、取ってまいりましたね、うん、ああいう形で入ってこられると、はい、なかなかきついですよね、はい、さあ一気に敵陣9ヤードまで来ました。もうファーストアンド2ゴールなりますからね。そうですね、はい、あ、ただね、やはりここで、簡単に行かれないということは大事なことですよね、神戸大学も、まあ、京都大学との試合は非常にディフェンス特にランなんですが、はい、しておりましたからね、その奮起といきたいところ、ここはよく間に合いました、ね、いいディフェンスです、はい、今のも妻ですかね、はい、タックラーは、うん、ディフェンスラインがしっかりブロックを、まあ、かいくぐってきてますね。さあセカンドダウンです。さあ7対0とリードしている立命館のドライブが続きます。今度はショットガンに構えて、さあどうしのぐか、ここはパスです。島崎が漏れてきて、ここは投げ捨てですね。あ、そうですね、はい、今のね、ちょうど私後ろの方を見てたんですけれども、はい、左サイドからね、ずっとスプリットエンドの選手が内に入ってきて、はい、ちょうど一瞬相手はいたんですけども、まあ、ラッシュでね、そこに投げさせなかったといった感じですよね、はい、そうですね、ディフェンスエンド、まあ、ラインバッカーの島崎君ですか、そうですね、前の試合でもね、一度インターセプトしてますね、反則で結果的に取り消されはしましたけども、はい、はい、なかなかいい動きしてる選手ですね。そうですね、春のシーズンでもこの立命相手に前線しました。さあサードダウン2ゴール、ここでタッチダウンを取らなくてはなりません。どうかな、左サイド、ね、空いている、タッチダウン、トンカ、うん、プレーは
やや崩せてたとは思うんですが、そうですね、ただやはりね、おそらく今の感じだったらマンツーマンだったのかなと思うんですけども、はい、やはりあそこまで時間を持たれるとやはり立命のレシーバーにそこまでつききれというのも、まあ、酷な話ですよね。うん、そうですね、まして相手がトルカ君ということでですね、はい、まあ、フィジカルもありますし、まあ、もう少し前でプレッシャーをかけたかったですね。まあ、ただやはりそこまで、ね、時間を作ったという荒木君のポケットワークなりそのスクランブルの能力といったところはやはり褒めるべきだなと思いますね。2タッチダウン目を奪って13対0です。さあここはトライ4ポイント決めました。14対0、立命館が第1クォーター2つのタッチダウンでリードを作りました。今日の立命館はパスゲームの展開、そういった伺いますね。そうですね、またランニングプレーはね結構神戸大学もしっかり止めてると思うんですね。そうですね、はい、ただやはり、パスに対パスカバーのところでやはり立命館にいいようにやられてると、はい、まあ、そういった時にまたパスラッシュでね潰せればいいんですけども、やはりその辺は荒木君がうまくそのラッシュをかいくぐって、まあ、パス失敗逃れるなり先ほどのように、フリーの選手を見つけるなり、してますんで、なかなか神戸大学としては、まあ、しんどい試合ですよね。さあおっと特殊な体型を敷きました。そうですね、龍谷大学戦ではオンサイドも決めている立命館のキッキングチームです。オンサイドです。さあどうか、あ抑えたのは立命かな。競り合いになってはいますが、あオンサイド成功です。立命館大学が抑えたという判定。そうですね、まあ、ちょっとこちらからでは一瞬立命の選手に当たったかなという、あ当たってませんね、はい、まあ、抑えましたね。しっかり10ヤード超えるそこまで行ってそこで自ら壁を作って、はい、10ヤードを超えたところでリカバーと。そうですね、まあ、なかなかよく訓練された動きですよね今のは。2戦連続でオンサイドキック成功です。まあ、これは近畿大学との試合で、ね、2連続でオンサイド許してますからね。まあ、一 OB としてはこんなところで近畿大学のねあのやられたことを返してもらいたくはないなと思うんですけれども、まあこの後ファイナルステージ3が控えてますんでね、はい、その3連戦でまあね、逆に言うとこんだけやるといったことは、はい、まあ、関学、関大、また京大といったところとの試合に向けてのどのようなネタ振りなのかなといったところも、まあ、気になるところではありますよね、はい、さあここはどうか。キープになりまして、ランニングバックです。んー、しかしあっという間にこれはランプレーが抜けました。そうですね、今のおそらくですけれどもラインバックは1枚減らしてディフェンスバック1枚増やしてたんじゃないですかね。まあ、ニッケル体型とかってよく言いますけども。うん、そうですね、まあ、どうしてもラインバッカーが1枚少ない分だけランに対しては弱くなると、まあ、よくディフェンスの際の外れとかっていう言い方しますけども、そんな感じじゃないですかね、はい、ここは 2×2 ワイドレシーバーは両サイドに2人ずつ出しています。次はどうか。パスです。一度フェイクを入れて、うーん、スクリーンはよく弾きましたね。ディフェンスラインのカットですかね、はい、いやディフェンスラインも非常にこう長身の選手が神戸大学多いですからね。そうですね、まあ、元々ねあんまり背の高いチームではないんですけど、特にあの中央にいる妻あたりっていうのは非常に背の高い選手ですね、はい、でまあ、今日出てないですけども、白石、はい、あと先ほどカットしたのが大津ですか。彼もまあ180センチということで神戸大学の中では大きい選手ですね、はい、今度はセットバックアイフォーメーションです。ここはランんですが、いいディフェンスです。そうですね、はい、ほとんど原因はありません。いやパスで2タッチダウンは取られてはいますが、神戸大学も気持ちを切らさずいい反応ですね。そうですね、やはりあの神戸大学、まあ、京都大学戦でも見せましたけども、こういったプレーに対する中央のディフェンスっていうのは非常に硬いですよね、はい、今シーズンランディフェンスはやはり安定感のある神戸大学です。そうですね、まあ、何か一つ、ね、止まるプレーっていうのがあれば、まあ、ディフェンスとしては、ね、安心できますよね、そこの部分は。さあここはパスは、うん、こぼしています。
サーダンコンバージョン失敗、よく抑えました神戸大学です。はい、今のパスカバー良かったですね。はい、サーダンで長い距離が残りますとやはり立命館としてもプレー限られてしまいますからね。そうですね。でまたあの先ほどからよく通っているのがやはり外側から内側に入ってくるアクロスのパターンなんですけれども、はい、まあ、そういったプレーではなかったですね。今の ちょっと内側の選手しか見えなかったですけど、フック2人だったような気がしますね。はいはい、それに対してぴったりつけてましたんで、はい、まあ、ラック投げることころなかったという感じですね。さあ今シーズンからパントを務めています佐伯。ここはしかしいいパントになりましたね。そうですね、自陣4ヤードですから、はい、まあ、オフェンスラインどれだけ、ね、しっかりプロテクション、はい、まあ、もしくはランブロック どれだけできるかですよね。はいはい、まあ、もしあれ取らなかったら立命館の選手後ろにいましたから、まあ、今の判断はね多分致し方ないところかなと思いますけど、ね、やはり佐伯の滞空時間の長いキックが、はい、そうですね、しかも落とすところがね、インサイド5ヤードということで、まあ、絶妙ですよね。そうですね、はい、さあここはパントチームも光りまして立命館いい力のディフェンスです。さあ神戸大学は早く危険地帯を脱したい、そういったシチュエーションです。さあファースト3点ラン左に流れますが、うーん、吉田でしょうか、はい、前に出ることはできません。はい、どうでしょう、神戸大学としますとやはり、はい、リスクのあるパスプレーというのは出しにくいですか。まあ、この位置ですからね、はいはい、で今のも、まあ、内からの流れを抑えてギリギリすり抜けようといったところだと思うんですけれども、はい、外側のラインバッカーの選手ですかね、非常に速い上がりでちょうどスクリメージライン付近でタックルしてましたからね。はい、さあ次はパスよくキャッチしました麻生ですが 3,4 ヤード前に出ます。まあ、なんとかあのパントは蹴れるとこまでは来ましたよね。はい、さ あ、 あとはサーダウンで、まあ、あと 3,4 ヤード取らないことになりませんけれど、まあ、ここをどう考えるかですよね。はい、あの下手に、パスを狙ったりしてロスをするということになるとまたあのパント蹴りにくくなりますので、はい、まあ、ここはベンチどう考えるかですよね。最高峰はハブシですね。そうですね、はい、さあショットガンでランパスどう出るか。さあブリッツ入りましたね。さあ大竹圭介も飛んできているが、ね、どうか左サイド、ちょっとこれは厳しいパス。あ、そうですね、ちょっと思ったところとは違うところにボールが来たという感じですかね。そうですね、はい、まあ、しかし13番のコーナーバック石井 もうぴったりついてましたね。そうですね、はい、おそらくそれを見て林も、まあ、今あの、羽星君が、立命館の52番のディフェンスの、太田君ですか、はい、それに対してプロテクションに行ったんですけど吹っ飛ばされてましたからね。さあここはパントです。うん、なかなか距離はまあ自陣内で、終えるということになりました。まあ、リターンされなかった分だけ、ね、よしと考えるべきでしょうね、ここは、はい、やはり、下手に距離を出そうとしてまた距離が出るということは滞空時間がなければその分だけリターナーがスピードに乗る距離時間スペースも与えてしまうので、そうですね、はいはい、でそういったことに対して神戸大学、まあ、関西大学との試合でもそうですしやはり強くないですから、はい、まあまあ今のは良しとするべきプレーだと思いますね。はい、さあ立命館大学は敵陣からのスタートです。さあどうかドローです。んー、しかしランの対応は見事ですね。はい、今のが誰ですかね、54番ですか、ちょっと番号を確認できませんでしたけど、はい、外側からよくあのタックルしましたね。今の妻ですかね、ディフェンスエンドですね。ディフェンスエンドに入ってました、はい、まあ、しかしよくブロックをかわしてタックルに入っています。そうですね、はい、井上のランをもってしてもノーゲイン、セカンダウン10ということでしょうか。ややロスしています。セーフティーブリッツありましたね。さあブリッツが来ているがどうか、それをかわす、パスはどうかな、失敗ですね。成功ですね、タイトエンド、はい、長野を使いましたけれど、
そうですね、今の誰でしょうか、あのセーフティーの選手がブリッツ入って、でまあ、ブロックはいたんですけども結果的に彼がプレッシャーになりましたね、荒木君に対する、はい、そうですね、はい、まあ、ギリギリのところで、まあ、ただあれに対してね、オフェンスラインがブロックいけてるというのはさすがよく鍛えられてるなとはいう気はしますけども、はい、ブリッツ右サイド、はい、よく対応しました。オフェンスラインは松原ですね、あれがブロックできなければおそらくサック、そうですね、もう完全にサックでサックされてたでしょうね、はい、さあサードアンテンです。ここはロールアウトする、パスを投げる、奥は強肩を生かしてパス通った、素晴らしいパスが川田にヒット。今体勢ちょっとディフェンス崩れちゃったんですかね。そうですね、なんちょっとなんかあったかなという感じにも見えたんですけども、ね、はい、さあもう一度見ていきましょう。ですがロールアウトしながら、ね、はい、この距離を投げてきます。強肩ですね。あー、ちょっと体勢崩して、反則はないようですね。なしですね、はい、ちょうどあのマッチアップ見てる審判がそのままタッチダウンコールしましたから、はいはい、見事なパスキャッチ、そして、まあ、荒木も見事ということになりました。20対0です。トライフォーポイントキック成功、21対0。第1クォーター残り11秒、まだあるんですけれども、すでに3つのタッチダウンを奪っています。そうですね、結果的に全部パスのタッチダウン、ね、ええ、そうですね、はい、ランは非常にいい対応もできているんですが、そうですね、はい、パスで3つのタッチダウンです、まあ、そうですね、はい、考えようによっては序盤戦っていうのは結構チーム作りの途中っていう感じの時っていうのが多いんでですね、はい、まあ、どちらかと言ったら、相手の強いところにあえて強いぶつけてくるっていう試合することっていうのはたまにあるんですけども、はい、今日はまあそのランとパスの中で神戸大学の弱いと言われているパスに対してパスで攻めてますよね、はい、ちょっと立命館本気だなという、はい、感じがしますね。また特殊な体型です。ここは通常に蹴り込みました、はい、またこれも距離が出る、リターンはしません。タッチバックです。まあね、確かに平気でエンドゾーンまで蹴り込んできますからね、はいはい、やはりこの佐伯君のキックっていうのは素晴らしいですね、はい、まあ、距離も十分なんですけれども滞空時間も長いですから、そうですね、はい、カバーチームがすぐ目の前に、まあ、襲ってくるという、まあ、リターンチームからしますとそういう印象ですね。そうですね。さあなんとか奮起したいところ、ランディフェンスがしっかり守っている神戸大学。またノーバックですかね。オフェンスはどう展開するか。シフトしてワンバック、はい、さあここはパスですが、ちょっとこれはボールを取ったのは立命館、パス失敗ではありませんね。インターセプトです。ファンブルですかね。ファンブルですかね、はい、51番石井博が抑えています。ちょうどリプレイしますね、はいはい、いやラッシュがやはり行きましたね。ファンブルになりますかね。そうですね、まあ、微妙なプレーだとは思いますけど、まあ、判定はファンブルということですね、はいはい、ファンブルリカバー石井でターンオーバーということになりまして、第1クォーター終了です。立命館大学が2つの、まあ、ターンオーバーを奪いまして、さらに1からのオフェンスということになる第2クォーターです。さあ21対0という3つのタッチダウンを奪った立命館が神戸大学をリードということになりました、はい、さあここまでご覧になってどうですかね、試合展開は。そうですね、まあ、先ほどちょっと申し上げましたけども、はい、立命館が、パスで攻めてきていると、はい、もちろんこれは、試合前にも米倉ヘッドコーチ、おっしゃってましたけど、まあパスといったところをなんとかしたいという話の中での、まあ、今日の試合、また、逆に言うと神戸大学としては、まあ、京都大学戦でも見せた通りランディフェンスは硬いと、そうですね、いうことでですね、それに対してじゃあそれじゃなくてパスを攻めていこうと
いう形でも立命館としては自分たちのやりたいことをやろうとしていることっていうのが完全にできている試合ですよね。そうですね、はい、で神戸大学としてもしっかりランは止めれてるんですけれども、またあのパスに関してもかなりそのクォーターバックに対してプレッシャー与えられてはいるんですけれども、そこをうまく荒木君にすり抜けられてという形で、まあパスで3つタッチダウンと、はい、またあのインターセプトに今回もファンブルということですね。はい、オフェンスがなかなか前に出れないですよね。一度あのファーストプレーでロングゲインはありましたけども、そこから先というのがなかなかしんどいと、はい、そうですね、特にやはりあのランニングプレーがね、あの立命館さ、ちょうど中央を固めるディフェンスライン陣というのが、まあ、あの強力なのでですね、そうですね、はい、まあ、なかなかランニングプレーでゲインすることができないと、そうなると、やはりある程度パスに行かざるを得ない、でそしてそのパスに対してラッシュがかかってくるという形で非常にしんどい試合が、まあ、続いてますよね、はいはい、なかなか神戸大学のオフェンスが出ない中、ターンオーバーで効率よく攻撃権を得ています。立命館またここはもう位置が25ヤード敵陣です。そうですね、はい、さあ次も荒木です。井上にハンドおっとかわして吉本がパス、フリーフリッカーは空いているぞ、パス掴んだ、トンカタッチダウン、今度はスペシャルなプレーでタッチダウンを奪いました。一気に今日4つ目のタッチダウンです。そうですね、あのリバースからのフリーフリッカー、はい、ね、まあ、スペシャルプレーですよね。でそうですね、あのここで長渕くんですかね、あのちょうどいたんですけども、やはり彼のランニングプレーが彼が走ってくるというのが怖くて、あそこで一瞬待ってしまいましたよね、はいはい、ディフェンスバックももうランプレーかなと踏んでしまいまして、トンカを不利にさせてしまいました。27対0立命館大学、オフェンスが生き生きとプレーをしております。トライフォーポイント、佐伯が決めて28対0、ここまでは攻守が共に噛み合った、まあ、そういった試合を展開しています立命館。神戸大学も、まあ、ランディフェンスはいいんですが、それ以外の面では立命館に圧倒されているという印象です。まあでもどうなんでしょうかね、やはりあの立命館のバックフィールドの選手、それはもう、ランニングバック、ワイドレシーバー、非常に能力高い選手揃ってますので、やはりそんな中でリバースの動きされると、まあ、ディフェンスバックとしてはそっちに行きますね。そうですね、はい、もうここは思い切ったプレーでなんとか止めている、そういった神戸大学のディフェンスですんで、そうですね、まあ本当、はい、まあ、勘弁してくれっていうプレーじゃないですか、今のは。さあ立命館大学のキックオフです。またここも、まあ、飛距離が出そうですね、ですね、はい、さらに今度はあの太陽に向かって取ることになりますからね。そうですね、なかなかリターンも厳しいんですが、しかし今回はリターンをさせるようなキックになりました。岩本どうか、15ヤード付近でタックルを受けますですね。今のも結果的にボールを取ったのが、まあ、ビンバックというのが4ヤードでしたので、本当素晴らしいところに落としてますよね。そうですね、これはもうリターン、はい、させるんだということだとしたら、はい、もう佐伯君の、キックの、まあ、飛距離、対空時間だけじゃなくコントロールも素晴らしいですよね。そうですね、はい、タッチバックですと25ヤードからのスタートですが、はい、ここはまあ自陣の16ヤードに押し込んでますからね、はい、さあ神戸大学のオフェンスなんとかまず1本ということにしたいところです。さあランプレーできますが、しかし今の逆サイドですね、はい、早いですね、やはり99番の高橋副キャプテンです、はい、まあ、この高橋はスピードもありますんで逆サイドのプレーも追いついてしまうと。そうですね、あの今のオンサイドとしては一瞬ホールは見えたんですけれども、それに対して逆サイドから追いついてきましたよね。外をまくって最後はタックル、はい、さあセカンダウンです。ここはノーバックです。左サイド、うん、橋本がキャッチで、そうですね、まずまずゲインです、はいはい、まあ、やはりクォーターバックの林も
小刻みにパスを通せば、まあ、自身の、ねまあ、リズムのいいオフェンスができますからね。そうですね、まあ、ちょっと第2節までの成績ということなんですけども、レーティングが3位ですかね、まあ、上2つが、ねまあ、関学兄弟、関学立命のクォーターバックということでですね、まあよくやってると思うんですよね。そうですね、はい、京都大学との試合も19回投げて15回パスをヒットさせて接戦に持ち込んでいます。3試合通じては66回投げて41回パス成功、インターセプトは4つです。さあここもパスがヒットしますけれども前に進むことはできません。あ、結果3ヤードくらいロスです。そうですね、まあ確か立命館がねちょうど1本目のタッチダウンを取ったプレーも似たようなプレーではあったんですけども、やはりあの辺のバックフィールドとワイドレシーバーとのブロッキングのマッチアップっていうことになると、やはり立命館大学の選手体も大きいですしスピードもありますんで、はい、なかなかブロックが持たないですよね、はい、結果ここもパントということになりました。ちょっとバウンドが変わりましたが鈴木がリターンです。ナイスタックルですね今のは。カバーは見事です。はい、41番高松くんですか。はい、はい、ですね、後ろ向きに倒して、いいヒットですね、はい、1対1でよく、まあ、これ以上前に進ませることのないようなタックルを決めていきました。対する立命館も、まあ、始めるポジションがいいですね。そうですね、これももうほぼもうハーフウェイラインですからね、50ヤード付近。立命館陣内46ヤードです。28対0、ここまでタッチダウン4つ。さあ井上のランですが、さあスルスルっとかわす、ここは、まあ、彼の個人技ですね。そうですね、まあ、ただねやはり非常に、まあ、米倉ヘッドコーチも評価してましたけども、彼の場合はしっかりとブロックを見てそのブロックを使って走るといったところが非常にうまいという評価しておりましたけども、うん、はい、今のもやはりそういったところですよね、はい、はい、まあ、もちろん個人技も高いんですけども基本に忠実な非常にいいランナーですよね、はい、井上君、まあ、個人のプレーだけではなくてこうオフェンスラインの、ね力もしっかりと支えになっております。さあセカンドダウン、このプレーはあまり原因はありません。そうですね、やはり単純に中央に行くと、まあ、1つ2つタイミングを狂わしても神戸大学ディフェンスライン陣およびラインバッカー陣しっかりと止めてますよね、はい、フルバック牧野をモーションさせて結果中央のランでしたけれど、これはあまり原因はありません。サーダウンで残りが短い距離3ヤードくらいです。さあ今度またパスで来るんですかね、またブリッツ入りましたよ。さあここはどうか、わー、押し込まれている、クォーターバックサック、これはいいディフェンスです。やはり最終的には妻くんですかね、はいはい、キャプテンの白石が、まあ、出られない状況で、まあ、よく、はい、そうですね、引いていますね、ここです。また奥にももう一人誰かいましたかね、そうですね、長渕、ちょうどブリッツ入った長渕くんと、妻くんですか、はい、ここはもう逃げるスペースありませんでした。立命館2度目のパント、さあここはどうか、リターンは、これはフェアキャッチが、まあ、あったかどうかですが結局リターンはできません。そうですね、はい、キャッチと同時にタックルという、まあ、おそらく判定になるんでしょうかね。そんな感じじゃないですかね、はい、はい、まあ、フェアキャッチは多分してなかったと思うんですね、はい、しかしまた10ヤードくらいからですね、対空時間を長く持たせてリターンさせる前にタックルを入れています立命館。そうですね、パントの対空時間もある上にまた立命館の選手早いですからね、はい、ここは厳しい位置ですが、なかなか神戸大学奮起したい、そういったオフェンスです。残り時間第2クォーターも半分を切ってまいりました。中央、ここは数ヤード前に出ますけれど3ヤードほどですかね、はい、ここはハボシです、
まあ、昨シーズンは怪我に泣きましたこの羽星、まあ、ですが今シーズンは順調にバランダしてますし、はいはい、強豪相手にやや前に出られないそういったシチュエーションはあるんですが一発で10ヤードを取るそういった実力は十分のエースランニングバックです。そうですね。さあセカンドダウン次はどうか。右サイドパスはヒットして右サイドに出ます。塩見ですかね19番、はい、19番塩見、はい、この塩見も3試合で9回のキャッチ74ヤード、はい、特に光りますは、まあ、京都大学戦2ポイントコンバージョンも執念 で、ね、年でキャッチしましたから、はい、まあ、あのこちらサイドに3人いて、まあ、いつもだったら麻生のいる1人のサイドだったんですけど、はい、まあ、そこに対するアウトのパターンですね、はい、まあ、ちょうどゾーンの空いたところでいいパスですね、はい、ダウンを更新しています。ファースト&テン林からここはどうか左サイドに中島にパスは通りません。この、そうですね、はい、今のもったいないですね、空いてたんですが、まあ、あれを、ね、しっかり投げ込んで、まあ、そこからランフターキャッチというプレーだと思うんですけども、はいはい、ただやはりそのパスが浮いてしまうとどうしてもあちょっとあのスイングというかちょうど 外のゾーンに、走りながら落とすという感じのプレーだったんですね、はい、中島も感覚戦で5回キャッチ50ヤード頼りになるターゲットと言えましょう。わーどうかな。ここは林のキープになっているが、うん、なんとか10ヤードいきましたね。そうですね、ダウン更新、はい、中央は完全に詰まっていたんですが、そうですね、今のもオプションプレーだと思うんですけども、はい、よくうまく判断して、ここは後半前進しましたね、はい、後判断でしたね、はいはい、ちょうど、ディフェンスラインの選手が、ダイブ入った選手に対して集まったので抜いて自ら行ったと、はいはい、さあ新たにダウンを更新しています。ややリズムも、まあ、出始めてきています。キープに切り替えて2ヤードくらいです。うん、そうですね、左サイドに流れてパスターゲットを探しながらというプレーでしたけども、はい、まあ、あの無理しませんでしたね。ただ今のちょっとあのボールセキュリティ危なかったですからしっかりしてほしいですね。そうですね、うん、やはりここでねまだ自陣ですしここでボールを渡すことになるとまたディフェンスしんどい状況になりますから、はい、さあセカンドダウン8です。ここもまたパスで来るんでありましょうか。右サイドです。ランアフターキャッチ、ここはいいゲインになりそうです。そうですね、ファースタン更新、はい、10ヤードを超えましたね、はい、さあ神戸大学のパッシングに対して立命のディフェンスですね、どのような攻防を、はい、見ていますかね。そうですね、まあ、それほどその複雑なことをやってきているとは思わないんですけれども、ええ、はい、まあ、ちょうどね、ああいったあたりっていうのを神戸大学の方が逆に使ってますよね、はいはい、でそうやってまたあのラインバッカーが開くなり、ディフェンスバックが上がってくるといったところを狙っているのかもしれませんね。さあ徐々に前進というところでスターパスがヒットして、はい、ここは最前進地点は50ヤードくらいですね。そうですね、はい、まあ、今のもね、はい、ディフェンダーちょっと手が入ってあのパスのコースに入ってたんですけどもよく取りましたね、はい、ここはエースレシーバーの麻生です。3試合で12回キャッチ172ヤードまだタッチダウンはありません。まあ、それでもあのプレーはやはり立命館としても取ってすぐタックルということで、全然いいというプレーですよね、はい、さあ残り4分で残り50ヤードをどう取るか。さあここは倒れ込んで、うん、まあ、まずまずのゲイン、セカンドエフォートで3ヤードですか、さてサードダウン4ということで、さあ神戸大学どういったことするですか、はい、ますかね、セカンドダウンは吉田のランでした、はい、なんとか前にという気持ちが伺えます。そうですね、はい、さあですがここで、まあ、サードダウンの、
このプレーでファーストダウン獲得しなくてはなりません。立命にとってもここを止めてバントで切りたいというところ。変えましたかね今の。そうですね、オーディブルで、はい、さあどうか。パスで中央、うーっとない、パスカット、石井。そうですね、先ほどから石井君と麻生君のマッチアップと、はい、で今度先ほどやはりマンツーマンでしたよね、でそのマンツーマンに対してはもう今のところはその最初のファーストプレーを除くと、石井君がの勝ちといったところが見受けられますよね、はい、はい、フォースダウンということになります。さあここギャンブルいきますか、はい、さあ、はい、そしてメンバーは入れ替わりません。フォースダウンギャンブル、ね、はい、時間は3分9秒です、うん、さあここは強気の攻め。さあまたマンツーマンですね、はい、コーナーバック。ここはターゲットを探します。どうかな、ちょっと足が止まった、もったいない。パスは失敗でここで攻守交代です。ギャンブルは失敗。そうですね、今の、まあ、おそらく、麻生君へのパスだったと思うんですけど、まあ、やはりこれも完全に、石井君ですかがついていて、そこから逆サイドを見て塩見君に投げたといったところだったんですけども、ね、塩見君一瞬足が止まってしまいましたよね、はい、あのまま走っていればパスは成功していたと思いますし、ひょっとしたらそのまま、そうですね、すれ違ってタッチダウンということもあっただけにも残念ですよね。さあ残り3分という時間が残りました。立命館大学ここはいいディフェンスが光ってどうかな。そうですね、強いですね、やはりこの辺りは。鈴木のランもあまりゲインはありません、うん、この井上と19番の鈴木お互いスピードと、まあ、カットバックの能力も高いですから。そうですね、いいゲインはここまでしてきてるんですかね。そうですね、ただやはりどんないいランナーでもやはり1戦目を抜けれないことにはどうしようもないですし、そうですね、その1戦目に関しては神戸大学よく頑張ってますよね、はいはい、ここは立命館の大型オフェンスラインに対峙してはいますけれどもね、いいディフェンスです。しかしパスはここは立命館も決めてくるといったシチュエーションです。松本にパスを通しました。そうですね、こちらサイドのゾーンのプレーのフェイクをして左サイドに流れてといったところですけど、ラインバックはやはりちょっとそれに対して反応してましたよね、まあ、確かに井上君に渡すフェイクが入るとどうしてもねそっちの方に行く気持ちは分かりますので、はいはい、まあただまあそこからね行かれなかったというのは神戸大学も良かったかなと思いますよね。そうですね、まだサーダウンです、はい、ダウン更新までは残り1ヤード2ヤードというところですかね。立命館がどうしてくるか、はい、やはりパスですか。ここはどうか、うん、確実に川田にパスを決めてまいりました。です、ね、はい、さあ立命館のパスに対して神戸大学のディフェンス、いやいややはりクォーターバックの荒木が、まあ、気持ちよくと言いますかね、はい、パス決めてますね。ただ、まあ、あのプレーに関しては神戸大学も取られるのは仕方がないと思うんですね、で春の試合、まあ立命館大学に勝った試合もやっぱりああいったプレーを確実に取った時点で止めるといったことができていたので、まあ、あの結果につながったということですので、まあ、まずああいったプレーに関してはしっかり取った瞬間にタックルすると、でもしその瞬間に落としてくれたら、まあ、ラッキーという形でディフェンスでいいと思いますね。そうですね、アプリッツ入りましたね。またこのパスはこれはよく通りましたね、見事なキャッチです、はい、やはりこういったパスが通るというのがやはり立命館の4タッチダウンにつながっているんでしょうかね。そうですね、はい、あとやはり神戸大学あちらのコーナーバックの小川君ですか、ちょっとね上背がないといったところに対してあのパスですから。そうですね、はい、まあ、狙っていったとしたら素晴らしいですよね。加藤が見事にパスキャッチです。さあどうか、ここは、うん、パス失敗ですね。今のディフェンスラインに出してよかったですね、ポケットしっかり、はい、縮めて、でかなり荒木君も窮屈そうに投げてましたからね。そうですね、はい、このパスラッシュは見事です。さあパス失敗で時計が止まります。残り55秒、うん、ここは 3,4 人前を囲んでおりまして、パス失敗でセカンダン点。ここを神戸大学はタッチダウン阻止したい、そういった時間帯です。パスは右サイド通りません、うん、そうですね、はい、
さあ神戸大学としましてはどのように残り50秒を守り抜きたいところですかね。そうですね、まあ、サードアンテンということでおそらくここで立命館としてはもう一回パスが投げられる、と思うんですよ ね、 そ、 うですね。でそれに対して神戸大学としてまあ、ラッシュで潰しに来るのかそれとも、やはり後ろに引いてゾーンでしっかり、取られてもいいからタックルをするんだもしくは投げられたボールを取るんだとどっちの方で行くかといったところですけども、はい、さあ、まあ、ラッシュで来ましたね。さあここもパス追い込んでいるが投げ捨てました。そうですね、今のディフェンスラインのラッシュで、まあ、結果的に荒木君が投げ捨てましたから、はい、はい、ここはしかしよく神戸大学も追い込みました。そうですね、はい、ここまで見ているとやはりライン戦では神戸大学そこまで負けてないですよね、この立命のオフェンスに対して神戸のディフェンスということであるあればライン戦に関しては神戸大学よく頑張っていると思いますね。さあそして42ヤードのフィールドゴールトライということになりますね。そうですね、まあ佐伯君の実力からすると問題ない距離だとは思いますけれども、はい、今季の最長は50ヤードを決めています。さあどうか42ヤード、おーっと失敗です。やや正確性に、まあ、昨シーズンから課題の残る佐伯でしたけれども42ヤードは、まあ、失敗と。そうですね、確か近畿大学との試合でしたかね、同じような距離をやはり、失敗してたかと思うんですけども、はいですね、やはりここの正確性アキュラシーっていうんですかね、はいはい、そこはまだ、まあ、3回生ですから来年に向けての佐伯君自身も課題だと思います、まあ、今年、これをしっかり克服しないと、まあ、関学には勝てないということは思ってるでしょうね、はい、今シーズンはこれで7回フィードゴール、蹴って4回の成功という佐伯です。この奥はどうか、あとインターセプトはなりませんが失敗です。どうですかね、ただ、まあ、まあ攻めるんだという気持ちは分かるんですけれども、まあ、当然ねこうなった時に立命のディフェンスバック当然ねプリベントディフェンス引いてきますから、まあ、先ほどの試合でも試合終了間際のヘルメリー通ったりしますんで、まあ、一概に否定はするものではないですけどもどうなんでしょう。そうですね、うん、残り30秒という状況ですからね、またもう一回フィールドゴールぐらい与えてしまいますからね、あそこでボール渡すと。さあここはキープ林です。次のプレーはそこまで無理はしません。さあタイムアウトは取らないですね、はい、ということでもうこれで前半流しますかね、まあ、ここはあまり無理はせずに後半に全力を出そうという考えでしょう。ただとすると先ほどのプレーの意図ですよね、まあ、一発を狙うんだといったところなんですけども逆にインターセプトされたらといったところそういった時にことに対するプレーの選択といったところはちょっと疑問が残るかなと思います、はいはい、これで第2クォーター終了ということになりました。夕日が柔らかく差し込んできています。こちらエキスポフラッシュフィールド現在はディビジョン1の一戦立命館大学対神戸大学の一戦をお届けしております。現在試合を前半を終了しまして28対0立命館大学が、まあ、パッシングゲームでリードを作っています。神戸大学は、まあ、ランディフェンスはしっかり、まあ、抑えてはいるんですがなかなかオフェンスの奮起そして、まあ、パスを止めることができずに4タッチダウンを許しています。本日は解説に神戸大学の OB 藤野正治さん実況上田でお届けしております。さあ藤野さん、はい、前半終了しましてやはり立命館の、パスゲームですよね、はい、そこが目立つんですが、はい、そうですね、まあ、立命館としても、今年パスに力を入れているということは、ね、米倉ヘッドコーチも公言されてましたし、まあこういそういった流れの中での今日の前半といったことだと思いますけれども、まあそうですね、それに対してもうちょっと神戸大学のパスカバー、ね、確かにしんどいところあると思うんですよ ね、 そうですね、パスで取られたといっても一つがヒッチ、まあ、スクリーンパス、でもう一つがプレーが崩れた段階でのマンツーマンで振り切られてということですから、はい、まあ、一概にディフェンスバックだけを攻めるわけにはいかないにしても、まあそうですね、要所でパスを決められてシリーズつながれているといったことがありますので、うん、まあ
ただやはりね、立命館としても目指すところを考えると、やはりある程度対応されたからといって止まるようなオフェンスは作ってこないと思いますので、はい、まあ、そういったところでは立命館のチーム作りがまあ順調に来ているのかなという印象が思いましたね。はい、フラッシュボールシリーズ2012、今シーズンは非常にまあ戦力拮抗のシーズン、リーグ戦となっております。これから残る3戦、ファイナルステージ3に向けてお互い、弾みをつけなくてはならない、しっかりと攻守ともに整えていきたい、そういったゲーム。現在のところ立命館が神戸大学を4タッチダウンのリードを作っているという状況です。それでは第3クォーター後半開始まで今しばらくお待ちください。
Don't let go.
関西学生アメリカンフットボールリーグディビジョン1、ただいま立命館大学対神戸大学の試合、前半を終了して間もなく後半開始というところにあります。先ほどまではこの関西学生リーグ今シーズンの公式テーマソングであります中澤信義さんの Looking for Chance をお聞きいただきました。さあ、そしてここで甲子園ボールの、まあ、プレゼントを企画しております。第1節から第7節まで7つのキーワードを集めていただきまして、公式パンフレット最後のページにございます。応募用紙に沿いまして、ご応募ください。詳しい応募方法は公式パンフレットに記載されております。第4節のキーワードは、ご覧のようにカタカナのクということになっております。7つすべてこのキーワードを集めてご応募ください。甲子園ボールにおきまして、プレゼントを企画しております。さあ、本日は解説に神戸大学の OB であります藤野正治さん、そして実況上田でお届けしております。後半を終了しまして、立命神戸の一戦は28対0立命館大学リードということで折り返しになりました。まあ、まもなくですね、第3クォーター始まるわけなんですが、ここまでやはり立命館のパスが187ヤード、まあ、神戸はパス66ヤードということで、やはりパスゲームこれが強い、そういった印象ですね。そうですね、プレーとしても、スタッツ見てみると、パス18回に対してランが12回ということで6割パスですよね。そうですね、はい、やはり今日の試合、立命館がパスといったことに、力点を置いてるなということがよくわかる形ですね。はい、でしかもその18回のパスで11回成功と、でスタッツ見てみますと187ヤード獲得してますよね。1回あたり17ヤードぐらいですか。そうですね、はい、やはり非常に効果的にいってるという形なので、まあ、立命館としてはオフェンスはまさに前半の終了間際にも申し上げましたけども、やるべきことがしっかりできてるなという感じですね。はい、で一方で神戸大学の方ですけども、まあ、立命館のオフェンスといったところからするとランプレーが12回コールされて、その30ヤードというようになってます。まあ、1回平均 2.5 ヤードということで、そうですね、ランプレーに対してはしっかり守れてるということで、ここに関しては神戸大学のやろうとしていることっていうのはしっかりできてたと思うんですよね。そうですね。で、まあ、逆に言いますと後半いかにこのパスっていったところを神戸大学が切れるかといったところは一つ神戸大学のディフェンスという意味では、見どころになりますね。はいはい、で逆に今度神戸大学28点負けておりますので、オフェンスどうにかしないといけないということなんですけども、いかんせ156ヤードですか。でそのうちパスが66ヤードとで15回投げて7回成功ですね。まあ、パスの成功率としては悪くはないんですけども、どうしてもヒッチであるとか短いパスが多くなってますので、これから、まあ、どうしてもキャッチアップしようとすると長い距離を投げざるを得なくなると、はい、ただそこまでオフェンスラインが持つのかといったこともありますの で、 そうですね、非常に神戸大学としてはどうやっていくのか、まあ、工夫がいる後半になるかなと思いますね。そうですね、まあ、まずはやはりプロテクション持たせて、さらにはこうディフェンスバックの石井がね、いい活躍を立命館してますんで。そうですね、最初の1回の、はい、ロングパスを除くと神戸大学のエースレシーバーの麻生君を、まあ、完全に封じてますよね。そうですね、はい、多分、まあ、ちょっと定かではないですけど、麻生君へのパスというのが1回、その最初の1回と、まあ、あと1回あったかないかな、かなと思っておりますので、まあ、非常にいい動きしてますよね。そうですね、そこをどう切り崩すかがこう、まあ、神戸大学の、ね、勝機を見出す鍵になりそうですね。そうですね、ただ、まあ、神戸大学としては昔その大園君がいた頃はもう完全に大園っていう感じだったんですけども、今は例えば再三パスキャッチを見せている塩見君であるとか、他にもレシーバーいますので、ね、そうですね、そういったところにパスをうまく配球していけたら、まあ、なんとかドライブできるかなと思いますね。はい、さあキックオフは神戸大学です。後半が始まりました。12分の戦い、第3クォーター、ここはリターンを選択、立命館ピッチ、おっとここはリバース、左に返していきます東条ですが、これは左サイド40ヤード、早いですね、やはり40ヤード敵陣、さらに抜ける、あっとここは行かれたかどうか、そのまま行ってタッチダウン、キックオフリターンタッチダウンです。いやちょっとリバースからリバースですかね、すいません、ちょっと私リバースが見えてなかったんですけども、最初井上が持って、はい、東条にピッチ、そこからですね、うん、まあどうそうですね、神戸大学これでキックオフリターンタッチダウンが3つ目ですかね、
タッチダウンされるのが今シーズンね、そうですね、関西大学に、プーチキック蹴ってやられて、はい、京都大学の上広君にやられてという形で、まあ、課題ではありますよね、このプレー、はい、いやそれにしても、まあ、止めきれたかなという状況であったんですが、結局エンドゾーンまでリターンを許してしまいました。35対0、後半開始ワンプレーで立命館今日5つ目のタッチダウンです。そうですね、ただ先ほど申し上げた ました通り、神戸大学のキックオフカバー、まあ、やはりいろいろと結果残せてないですよ ね、 そ う、 ですね、そういった時に対して、まあ、リバースプレーと、しかも井上君がボールを持った上でのリバースプレーということで、はい、まあ言い方は変かもしれないですけど、まあ、容赦ないなという感じのプレーですね、はいはい、まあ、それだけ、まあ、春負けたといったことに対する立命館の、まあこの試合に対する、雪辱を、期す思いといったところが感じられるプレーとも言えますけれども、そうですね、まあ、もちろんシーズンを通じても昨年は、まあ、感覚に30点のリードを許して、まあ、敗北ということがありました。今年にかける意気込みもひとしおでしょう。その思いがリターンタッチダウンにつながってリードを作っています。また3ヤードですね、ここは、はいはい、いいところに落としました。おっとタックルが激しいが、ここも20ヤード手前で倒されます。測ったかのようにいいところにキックを落としますよね、そうですね、はい、この試合まずはタッチバックを確実に狙えるさせるようなキック、さらにこう後半に入ってきますとコントロールし気味のこのキック、そうですね、はい、佐伯一人で非常にこのキッキングチーム相手を圧倒している印象です立命館。さあファースト3点です。おっとここで QB は小原に変わってますね。そうですね、はい、番号は4番です。さあどうかプレーアクション、パスを投げて上田にヒット。そうですね、春の試合確か前半でしたかね、この同じようなプレーで上田がボールを持って立命館のディフェンスを吹き飛ばしたといったプレーがあったんですけど、さすがやはり秋にはしっかりと止めますよね、はい、同じ鉄は踏まないぞと、はい、今シーズンからスターターのディフェンスバック大関しっかり前で止めています。あ、ですが今シーズン初めて林から小原に変えましたね。何か怪我でもなければいいんですけれども、はいはい、さあセカンドダウンで残り7ヤード、うわーっとラッシュが激しい、なんとかかわすが、ここもやはり立命館守りがちロスです。そうですね、35対0とまず後半開始早々キックオフリターンタッチダウンを奪いました立命館。ディフェンスでも安定感のあるそうですね、プレーです、ま、小原君どうしてもご覧の通り上背がねそれほどないので、どうしてもポケットにとどまってということになると立命館のディフェンスライン大きいので、まあ、見えないといったところで左右に動かしているのかなと思うんですけども、やはり左右に動かしてもパスラッシュが来るというのも非常に辛いです。あ、ブリッツ入りましたね。さあ24番来ているが、クォーターバック策ファンブルー、リカバータッチダウン谷本。ここはもうディフェンス一丸となって神戸大学畳みかけられています。そうですね、ちょうど左サイドのアウトサイドのラインバッカーが24番のこれは誰ですかね、北村君ですか、はいはい、ブリッツ入りまして、まあ、ちょうど右利きのクォーターバックの左側ということでブラインドサイド で、ね、多分小原君見えてなかったんですよね、はい、まあ、そこから死角から入ったということで、まあ、思わずファンブルをしてしまったと。そうですね、はい、さらに91番谷本が落ち着いてリカバー、そのままタッチダウンということになりました。その後のプレーというのも落ち着いてディフェンスチームを行ってますね。そうですね、はい、まあ、小原君、まあ、春の試合はね何度、特に今年なんか後半出てたりしてるんですけども、はい、まあ、秋のシーズン初めてだと思うんですよね。去年出てましたかね、去年もまあ時折出場はしてましたか、まあ、立命館相手ということで非常に
強いプレッシャーの中でのプレーだったんですけども、ええまあ、やはりであのプレッシャーが見えてなかったのはまあ仕方がないかもしれないですけど、やはりしっかりボール持っておかないといけないですよね。そうですね、はい、まあ、とは言いながら完全にフリーで入ってきましたから、でしかも立命館の大きな選手でしたので、ヒットの強さというのは、はい、まあ、非常に強いヒットを受けて思わずやってしまったということだろうなと思うんですけども。そうですね、はい、まあ、ですが林がこう出てこないというのもちょっと心配ですね。そうですね、まあ、それが 何かこの先々を考えてのことなのか、それともあ、またオンサイド、ね、オンサイドどうかな、これは決まりました。あ、しかしフラッグ出ましたね、はい、おそらく、どっちでしょうか。あのリターンチームというのはボールを取る権利がありますよね、で今のはボールワンバウンドする前にヒットをしたということで、キッキャッチのインターフェランスという判定なのかもしれませんね。そうですね、はい、それかひょっとしたらボールが、ラインを越えるまでの、あ、そうですね、これキッキャッチのインターフェランスですね、はい、石井がキャッチしたんですが、その手前の17番清水ですね、はい、立命館の選手ですが、はい、キャッチ前にタックル入ってしまいましたね。そうですね、はい、まあ、あれはそのリターンチームがキャッチをする機会を妨害したヒットであるという判定だと思います。キックキャッチインターフェア、キックチーム17番、ペナルティ15ヤード、キックオフをもう一度やり直します。さあ、これは立命館大学、まあ、前回の龍谷大学との試合で決めたようなオンサイドだったわけなんですが、あのワンバウンドしてれば、まあ、ワンバウンドといっても今シーズンからルール変わりまして、キック直後のワンバウンドは、あれなんですけども、まあ、ワンバウンドしてれば両チームフリーボールではあるんですけれども、ただ、やはり今のようにノーバウンドでしたらリターンチームが取る権利がありますので、それを邪魔したということですね、はい、さあここで残り時間が10分を切ったという第3クォーター、あっという間に、まあ、しかし2タッチダウン立命館が取りましたね。そうですね、あの、まあ、神戸大学としては、キックオフリターンに、ファンブルリカバータッチダウンということで、まあ、自分たちのプレー何もやってない状況 ですからね、はい、さあ後半開始で意表を突かれた、まあ、感はありますが、うん、神戸大学ここからなんとかオフェンスで立て直したいというドライブになります。さあまずはリターン、時間が非常に長い、まあ、上田がキャッチして中央をつきます。ここは40ヤードから、まあ、そこまでこれは距離を伸ばしませんでしたので、いや、まあ、あの15ヤード下がってましたからね、20ヤードからのキックでしたから、あ、 そうですね、はい、まあ、それでも今取った地点がおそらく25ヤードぐらいですよね、はい、だから仮に15ヤード後ろだったとしたら、まあ、10ヤード、まあ、やはりちゃんと正確にコントロールされてるのかなという感じですね、はい、15ヤード抜体のキックとなりました立命館ですが、はいはい、まあ、しかし神戸大学はポジションとしてはいいですから。そうですね、あ、また林戻りましたね、はい、さあファースト&テン、ここからまず1本というところ、右サイドパスですがどうかな、うーん、パス失敗の判定に、これはそうじゃないですね、あのパス自身は、後ろパスであるという判定ですね。なるほど、はい、ですので、ボールが出た地点で、ボールがデッドになると、はい、いうことで、その地点からセカンドダウンですね。となりますとちょっとこれはロスがあって、まあ、ね、ちょっとヒヤリとした展開になります、ですね、あの、ただあの、はい、今のプレーに対しても完全にディフェンダーついてましたから、はい、まあ、インターセプトなり、リカバー、ファンブルリカバーなりならなかったというのは神戸大学ラッキーだと思うんですけども、はい、逆にどうなんですかね、ああいったプレーに対して、無理だと思ったら前、ある程度前に投げ出すといったこともできたのかなと思いますね、結局もうかなり長い距離を残します。さあどうかピッチ、ここは浜地が抜けます、はい、この試合初めてでしょうか、素晴らしいラン。そうですね、はい、ファーストダウン獲得しましたかね。あ、行きましたね、長い距離残していたんですが。そうですね、はい、まあ、ちょっとセカンドダウンロングということで立命館の立命館のディフェンスもちょっと引いてたかもしれないですね、はい、あ、この
最後の転がりでダウンコースということになりました、はい、さあまたノーバックですね、はいはい、でシフトを示唆してアボシがセットバックに入るとさあここで敵陣に入りました立命館陣内49ヤードからファーストダウンパスですがあっとインターセプト寸前です。ここはいいディフェンスをしておりました22番西川ですがです、ねはい、いやもうほぼ立命館がインターセプトできていたシチュエーションでしたかね。そうですね、はいまあ、本当やはり立命館のディフェンスバック早いですよね、はい、反応の速さ神戸大学としてはパス失敗でとどまりましたんでそうですね、はい、助かりました、まあ、かなり、ね、林君も焦ったんじゃないですかね、はい、今のさあ気を取り直してセカンドダウン点次こそこうパスを決めていきたいというところでありますが右サイド、うん、ここはランアフターキャッチを狙っていきます、はい、塩見がいいゲインをしてサードダウンで残りが3ヤードくらいそうですね、サーダン2ぐらいですかね、はい、あ1ヤードですね、はい、向こうのチェーンを見るとそうですね1ヤードほどですね、はい、となりますとかなりサーダウン、はい、ダウン更新に有利になりますね、うん、ですただここでね、はい、だからといって中央まともに行くと立命館の中央部巨大な壁が待ってますんで、はい、さあここで どこで、神戸大学ダウン更新狙うかですよねそうですね、はい1ヤードですが一工夫は必要です。オプション、ね、オプションキープ、はい、ここは取りました。ここはハボシ、すみません林くんがそのまま行きましたね、はいはい、ここは自身のキープでダウンを更新です。そうですね、また今みたいな時にね、1ヤード取るぞと思わせといて実はタッチダウンパス狙うということも、まあ、どこのチームでもやるときあるかと思うんですけども、はい、でそれに対して今の立命館のディフェンスも一瞬その、セーフティーが前に上がって、完全にランを止めるぞっていうディフェンスをしてから急に動くという、まあ、ディスガイズみたいな形の動きしてましたから、まあ、やはりしっかり、ね、守るべきところは守ってるんだなという、はいこと感心できますねディフェンスも抜かりありませんさあここはロールアウト早いどうかな石井が間に合いましたうーん前に後ろに大活躍のそうですねはい、はい、立命館コーナーバック石井です今のはブリッツが入ったんですかね、コーナーバックの選手ですね今のそうですね、はい、石井君はパスカバーしかりブリッツしかりもう一度見ていきましょうこのまあ、コーナーバックというよりもちょうどかなり前に位置してましたね、まあ、ラインバッカーもしみたいな形の位置にいたんですね、はい、さあここでセカンダウンセカンダウンツインセットなんとか、まあ、大きなロスは避けましたが、うん、しかしここもパス失敗これはバックワードパスですねバックバックワードパスがアウトバーズに出たという判定ですね、はい、となりますと少しまた1ヤード下げられますね、そうですね2ヤードほど下げられますね、はい、サーダンロングというシチュエーションになりました、はい、この正念場でちょっと厳しい展開そうですね、はいうん、そうですね今こちらの審判の方が後ろ側に手を出しながら入ってましたんで今のはバックワードパスですよということですね、はい、はい。ちょっとこのドライブ2つバックワードパスですねややちょっと危険なパスではあるんですが、うんまあ今のは、まあ、完全に上の方行ってしまったんで、まあ、そこまで、大怪我にはならないのかもしれないですけどもそれもやはりああいったプレーに対して立命館だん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 ついてきてますからそうですね、はい、パスもちょっと後ろになってきてしまっているんでしょうかねさあしかしサーダンロングここを取らなくてはつながりません林さあラッシュを避けますが中央あーっと、あーナイスカバーですね、はい、今の反則はありません、はい、いいカバー22番西川そうですねうん、まあ、2年生時に、まあ、早くもコーナーバックのエースナンバーを背負うこの13番石井もそうなんですが他のディフェンスバックも成長してきましたね、はい、そうですね西川君も4回生ですね、はいややこうパスが通されがちでした昨シーズンの
立命館のディフェンスバック陣なんですが、はい、またギャンブルですね、はい、さあここをどうか、ま、どうかな、あーっとここはブリッツの勝利。24番北村またもそうですね、またあの、はい、ブラインドサイドからのラインバッカーのブリッツですね、そうですね、はい、で2人入ってきて1人、あ、林君痛みましたかね、いやーここ、はい、そうですね、あの1枚は、ランニングバックのハボシ君がピックしたんですけれども、もう1枚ちょうど、まあ、オーバーロードブリッツというんですかね、あの片側から複数、まあ、片側を多く入ってくるブリッツ入ってきましたね、はい、でそれでもう大外の方が空いてしまったと、でしかもブラインドサイドだったのでクォーターバックの林君見れ全く見れずにという感じですね、そうですね、はい、で完全にあの膨らんできましたから死角なんですよね、あそこって、クォーターバックにとって、そうですね、はい、まあ、よく投げ捨てた投げられたよなっていうプレーですね、はい、まあ、しかしフォースダウン2度目の、まあ、ギャンブルも失敗、ああここでクォーターバック前田に立命館変わりますね、山口ですか、そうですね、山口くんですかね、はい、そうですね、はい、ここまで最初のパスは失敗という状況ではありましたが、山口くんが昨年の感覚戦でちょうどあのクォーターバック、2人怪我した後に出てたクォーターバックの選手ですかね、そうですね、はい、まあ、意地のタッチダウンも感覚戦で取っています、はい、さあセカンドダウン10、最初のパスは失敗ということになりました、さあここはラン中央ですがいいディフェンス、いやーここはもう全く前に進ませません、そうですね、中澤ですね、43番、やはりランプレーは後半に入りましても神戸大学がしっかりカバーしてますね、そうですね、はい、どうなんですかね、ここまで、まあ、過去4試合で立命館のランプレーここまで止められたことっていうのはあるんですかね、いやそこまでないですね、ですね、ラン主体で、シーズン序盤は戦ってまいりましたんで、はい、さあどうか山口から、まラン止めたからどこになるもんではないんですけど、結局全体ですから、さあここは浮かせてパスは、これアウトバウンド、失敗ですね、はい、3アンドアウトということになりそうです、ですね、はい、まあ、クォーターバック山口も、まあ、高校時代は橋爪コーチの下 で、ね、全国大会準優勝を果たしております、はいはい、そのクォーターバック、また大学でも橋爪コーチが帰ってきてますんで、非常にこの秋のシーズン楽しみだという話でしたが、そうですね、いいところには落としてましたけどちょっと長かったという感じですね、はい、はい、さあここはパントになります、パンター佐伯ですがここはリターンをしますね、なかなか、ま、おっとボールこぼしたかな、ことなきを得ています、うん、そうですね、はい、まあ、ポジションとしてはまた35ヤードくらい、しっかり3アンドアウトに切ったという神戸大のディフェンスです、そうですね、あのやはりあのセカンドダウンで の、はい、あのランプレーに対してロスさせたというのは大きかったですね、はい、さあここで林が痛みまして、また小原ですね、また小原ですかね、はい、はい、昨シーズン感覚戦で試合に出場しておりましたが、キャリア通じて大学では2試合という今日の試合です、さあなんとかチームの危機を救いたいところですが、インターセプト、ここは23番の脇、春のシーズンでも兄弟戦でインターセプトを決めています、どうなんでしょうかね、コーナーバックの選手ですか、そうですかね、はい、いやここはチームとしてはこの秋4つ目です、そうですね、ちょっと、はい、タイミングパスだったとは思うんですけども、ちょっと不用意だったって感じですね、はい、そんな後ろから戻ってきてっていう感じでもなかったので、はいはい、やはりあれは
防げたインターセプトじゃなかったかなと思いますね、はい、クォーターバックまた立命館大学山口が帰ってきています。セットバックにしました。残り時間第3クォーター5分を切っていますが、さあ長山です。中央をつきます。しかしこれも止まりますね、はいはい、龍谷大学との試合はこの長山が活躍しまして3つのタッチダウンを奪いました。あ、そうですか、まあ、短い距離を確実に取れるランナーということですが、中央はやはり神戸大学負けてませんね。そうですね、今のリヤードのゲインですから、はいはい、まあ、なんとかこのディフェンスの、ね、踏ん張りにオフェンスも応えてあげたいところではあるんですけどもね。さあプレーアクションです、はい、ロールアウトプロテクトが持っています。うーっとどうか、厳しいところ掴んでヒットですね、うん、そうですね、まあちょっと前左右の関係分かんないですけども、片方のレシーバーが外に出て開いて、それ空いたところにフックで入ってくるという感じですから、まああれやられるとディフェンスバックとしてはよほどぴったりとついていないと、まあカットできない、まあしっかり体入れて取ってタックルっていったところが限度ですよね、はい、まあ、取ってからはしっかり倒しておりますんで、そうですね、はい、ロングゲインにはなりませんが、はい、まあ、しかしインターセプトもありまして、あっという間に得点のチャンスを迎えております立命館。ここはどうか、振り返ってパスがヒット。ここはしかしゲインはあまりありません、うん、そうですね、88番タイトエンド北を使います、はい、ただ96大津くんですかね、今タックルしたのは、はい、ディフェンスラインがよく間に合ってますね、はい、そうですね、あ、タックルは27番の長谷川です。長谷川ですか、ね、はいはい、セーフティーの選手ですね、はい、さあまずファーストダウンはしのぎましたが、さあ立命館大学クォーターバック代わってどのような攻撃を見せてくるんでしょうか。ランプレー長山です。ここはどうか、うわー、いいランだった。そのまま右サイド、はい、初めてランプレーでいいプレーが出ました立命館大学長山。この試合もタッチダウンです。そうですね、まあ、立命館の伝統といいますか、はい、まあ、非常に得意なプレーですね、ゾーンのストレッチプレーっていうの。そうですね、それに対してちょっとね、43番の中澤君もね行ってはいたんですけども、やはりちょっと、ランニングバックの永山です、永山君ですね、はい、永山君の方がのスピードがちょっと勝ったっていう感じですね。そうですね、はい、あそこで止められないとなると、やはりそのまま立命館のキャリアのスピードっていうのは神戸大学のディフェンスバックによりも速いので、はい、そのまま行ってしまいますよね。さらに7点追加、49対0というスコアになりました立命館大学です。いや、前半の第1クォーター第2クォーターはもうパス中心だったんですが、まあ、ランでも取りたいという、まあ、意識ですかね。そうでしょうね、もうそろそろ、まあ、試合としては、まあ、確かに何が起こるかわからないとは言いながらも7本差がついたということで、まあ、ほぼ立命館としてはもうこの試合はもう結果としては揺るぎようがないと、あとはまあどれだけ自分たちがこれからに向けてやっていくこと、もしくはこれまで取り組んできたことっていうのをどれだけ高いレベルでできるか、またおよび選手層の厚みをどれだけ増やせるかといったところに、立命館の焦点というのは移ってきますよね。そうですね、はい、さあ次のキックです。ここは通常のキックになります。さあリターンはどうかしますね、1ヤード付近からです。10ヤード20ヤード、うん、さあ23ヤードぐらいですか。そうですね、まあ、キックの種類も多彩です、はい、今のは鋭い弾道の、まあ、キックです、ね、まあ、こういう天気ですから、ちょっと上げられ、ここの、ね、照明からすると上げられた方が嫌かなとは思うんですけれども、うん、まあ、これだけ点を、まあ、オフェンスが取ってくれますとキッキングもかなり機会が増えますから。そうですね、最近にとっては、はい、また小原ですかね。はい、そうですね、ちょっと先ほどの林の怪我が危ぶまれますが、さあここはラン、
早いタイミングで、あーっと出ました、ハボシがまた抜ける、40ヤード、50ヤード、あーっとこれは前に誰もいない、そのまま振り切れるかどうか、20ヤード、10ヤードというところで倒します。いやー、いいランです、いいランでしたね、今シーズン初めてじゃないですかね、ハボシ君がこんだけの距離走ったのは。そうですね、はい、最長で15ヤードくらいかと思うんですが、はい、この試合で一気に、はい、70ヤードくらいですか。そうですね、はい、もう一度見ましょう、うん、中央が完全に開きました、うん、そうですね、さらにちょっとセーフティーが開いていたんですかね、はい、ただまあ、ディフェンスバックの49番セーフティーに入ってきた武田君ですか、まあ、あの自ら止めてなんとか事なきを得ているという状態ですけども、まあ、しかし神戸大学大きなチャンスですね。そうですね、はい、ここなんとか一本取りたいですね。さあ小原、はい、さあ中央をキープしますが、前に出たのは2ヤードくらいです、うん、そうですね、あの、まあ、ここで、ね、パスを混ぜれるのであれば、はい、またあの面白いことにはなるかと思うんですけども、ちょっとね、あの小原君先ほどパスをインターセプトされてますし、はい、まあ、どういったプレーコールするかなといったところは興味ありますよね、はい、また今度は麻生の前には先ほどの石井君じゃないですね。そうですね、立命はややメンバーも変え出してきてますか、はい、さあどうか小原、その麻生に空いている、と失礼、パスターゲットは11番の中島ですね。中島ですね、はい、失礼をいたしました、ね、左サイド、はい、今のちょうどツインセット、こっち2人だったと思うんですけども、大外にいた麻生君が、まあ、フックのような形でコーナーバックを足を止めると、でその裏を回って中島君が、エンドゾーンに入ってくると。そうですね、はい、そうですね、あの、まあ、おそらくこの辺になるとディフェンスのカバーがマンツーマンになりますので、ああいった動きをされると、やはり空きますよね、1枚。そうですね、はい、まあ、麻生の、まあ、意識が強いですからね、ディフェンスとしては。 そうですね、はい、そこをよくつきました、はい、いいコールだったとは思いますね、はい、さあ次のサーダン勝負です。タッチダウンは、まあ、ここはしっかりとなくてはなりません。また左サイド伸びすぎました、パス失敗。そうですね、もったいないですね、あの、2つとも完全に空いてましたからね、はい、はい、うん、やはりちょっと小原も、まあ、いきなり出てきたそういった場面ですからね、まあ、そうですね、まあ、練習も含めてね、あの、選手としてやっていて、しかもあの控え一番手で、出るわけないと思ってる選手はいないと思うんでね、ちゃんと準備はしていたとは思うんですけども、やはりあのパスのタイミングっていうのはやはり練習とかの呼吸ですから、はい、はい、ギャンブルですね。そうですね、はいはい、さあここは決めていきたいところ、浮かせてどうかな、パスはキャッチできません。塩見にはやはり石井がついております。そうですね、そうです、惜しいところですね。そうですね、はい、ラストのこのプレーはどうご覧になりますか、うん、まあ、あの確かに、フォースダウンということで、まあ、ランプレーはちょっと、コールしにくい状況ですよね、ギャンブル で、はい、で、まあ、エンドゾーンに向かってといったところなんですけど、まあ、どうでしょう、本来であれば、セカンドダウン、サードダウンで、まあ、ゲインするなりタッチダウン取っておかなきゃいけないシリーズですよね、はいはい、さあここも結局立命館は無失点で切り抜けています。羽星のロングゲインがあったんですが、はい、神戸大学はフォースダウンギャンブル失敗です。さあどうか、山口からラン、うん、そうですね、あの初めて中央ですね、中央ですね、あの先ほどタッチダウン取ったプレーはゾーンのオフタクルあたりをついたプレーですけども、初めてあのセンターガードあたりのホールをついたプレーですけどね、はい、あ、そうですね、ちょうどディフェンスタックル2人が外に開くというディフェンスの、サインだったんですね。それに対して中のプレーということで、はい、まあ、サイン的には神戸大学からすると外れのプレーですけども、まあ、長渕君が、ね、あの詰めてはいたんですけども、しっかりブロックされてしまいましたね、はい、徐々に立命館もランが出始めています。さあどうか、次のプレーは右サイドのランですね。そうですね、今度、先ほどタッチダウン取ったプレーの逆サイドという感じですけども、まあ、今のはしっかりね、あのディフェンスライン対応して止めてましたね、はいはい、
あの今の誰ですかね、長、ま、98番のですかね、久保なんですかね、久保ですかね、まあ、多分大津だろうとは思うんですけど、しっかりね、あの割って、まあ、ペネトレートして相手を膨らましてと、はい、逆サイド、ここはパス、うん、タックルをかわす、そのまま前が来ました、一気にセカンドエフォート、あー、そうですね、5番の小材ですね、そうですね、あのサイズ見てみると183センチの108キロ、ええ、で今タックルいったのがおそらくコーナーバックの選手だと思うんですよね、佐藤君、14番の佐藤君だと思うんですけども、そうですね、まあやはりサイズでね、あの持っていってしまいましたよね、ええ、はい、さあこのプレーで第3クォーター終了です。反撃飛びたい神戸大学だったんですが、逆にタッチダウンを3つ立命館奪いまして、その差広げています、49対0、最後は1本、まあ、ランで羽星がロングゲインしたんですけれども、得点はならずという神戸大学です。さあここから最終第4クォーターに入っていくわけなんですが、はい、うん、やはり立命館が攻守にわたって、そうですね、まあ、神戸大学を押しているかなというところですかね、はい、まあ、やはり神戸大学、ただいまのシリーズで言っても、ただいまのクォーター、第3クォーターに関して21点取られてはいますけれども、一つがファンブ、キックオフリターンですね、そうですね、でそれともう一つがファンブルリターン、ファンブルしてそのボールを取られてそのリターンのタッチダウン、で、で3つ目のランの、ゾーンのストレッチプレーで取られたプレーも何らかギャンブルの失敗の後ですかね、インターセプトですかね、はい、ということで全てあのオフェンスが失ってる、もしくは、立命館にドライブされたというわけではないんですよね、そうですね、はい、なので、これまでの試合神戸大学のディフェンスとしてはやはりあの、まあ、今年からチームに入った、武田コーチの力もあるんでしょうけども、しっかりと、立命館切るところは切ってるとは思うんですよね、はい、だからあのオフェンスでいかにあのしっかりボールをコントロールすることができるかといったところが、そうですね、それができないとやはり4クォーターも同じような展開になってしまうのかなと思いますね、まあ、ディフェンスはここまで、調子はいいですからね、はい、さあなんとか立て直したいところです。ファースト3点、さあどうか、とこれは抜けた、33番長山、ここはタックルをかわして、あ、ブロッカーも完璧です、うん、10ヤードそのまま行ってしまうのか、タッチダウン一発で第4クォーターも蹴りをつけました、ね、はい、立命館今のちょっと全体見えてはなかったんですけども、あれですかね、あのゾーンプレーですかね、すみません、もう一度あ見ていきましょう、そうですね、一度左に振って、あ、そうですね、ちょっとディフェンスラインついてはいたんですけども、ちょっとオーバーパシュートになってしまいましたね、そうですね、はい、最後ちょっとカット、うん、縦に上がったところで振り切られてしまいました、まあ、あとはもうブロッカーもいましたし、そうですね、長山、龍谷大学とそしてこの神戸大学との試合でも計5つのタッチダウン、まあ、ちょっとね、逆に長山君としては、井上君、鈴木君の3番手ということで、出たチャンスはしっかりものにしなくては、やはり自分が生き残っていけないという高いモチベーションの中で後半から出場していると、それに対してあの神戸大学のディフェンスずっと前半から出てますしね、やはり体力的な面もありますよね、あの辺りは、そうですね、はい、やはりここも選手層の、まあ、厚さというものもゲームに大きく影響してきています、このアメリカフットボール、そうですね、やはりあの交代が自由といったところがありますので、やはりね、あの神戸大学おそらくスタイルしているのが60人前後だと思うんですけども、はいはい、それに対して立命館の選手ね、あの非常に質の高い選手がそれ以上いると、いうことになりますので、はい、まあ本当羨ましい限りと申し上げますか。さあ立命館56対0というスコアになりました。まだ12分間ありますが、こっちに蹴るときには
蹴り込んできます、ねねはい、そしてタックルも素早く入れて15ヤード付近からの神戸大学のオフェンスです。なかなかドライブがつながりにくい、そういった今日の神戸大学ですね。そうですね、はい、特に後半に入りますとターンオーバー、そしてフォースダウンのギャンブル失敗というものがかなり強く響いてきていますですね、はい。さあさらにキャプテンの白石に次いでクォーターバックの林がちょっと負傷退場ということになっています。これは残り3戦戦う上でも苦しい展開ではあるんですかね。大きな怪我になってなければいいんですけども、またクォーターバックサックですね、はいはい、41番の石岡です。ディフェンスライン、こちらも2本目の選手と申し上げましょうが、そうですね、はい、実力も十分です。やはり立命館のディフェンスライン、竹内君、谷本君、高橋君、非常にレベルの高い選手の影にはいますから、やはり彼も先ほど申し上げたランニングバックの永山君と同じように出た時にはやはりいいプレーをしないと、うん、自分の立場がといったところはあるんでしょうね。そうですね、はい、そういった思いも、プレーに前面に出ています。さあどうか、ランプレー歯星ですが、ロスヤード分をなんとか挽回ということにとどまります。そうです、ノーゲインですね、逆に、あそうですかね、先ほどクォーターバックサックされていて、そこからのランニングプレーがノーゲインと、はい、そうなりますとサーダウンで10、ヤード超、ね、はい、そうですね、スクリーメージライン到達するまでの間に中の選手が漏れてきてますから、この辺も、ディフェンスラインとオフェンスライン、おそらく選手変わっていると思うんですけども、立命館のフレッシュなディフェンスラインと、もう4クォーターに来ている神戸大学のオフェンスラインという体力的な差といったところはあるんでしょうけども、さあ19ヤード取らなくてはなりませんが、このタックルを入れて倒します。81番、今度は大貫君ですね、はい、ディフェンスバックで、昨年まではワイドレシーバーの選手、コンバートなんですね。あ、じっくり選手を見て最後は仕留めていきます。セカンダリーです。そうですね、横須賀学院高校ということで手元の資料になります。そうですね、はい、未経験なんですかね、ちょっと私フットボールで横須賀学院というのは聞いたことがないんですけども、さあここはパントということになります。まだ2年生ですからね。あーっとちょっとこぼして、抑えたのは神戸大学ですね。ですね、はい、あーそうですね、麻生が審判も神戸大学ボールを指示しています。これはちょっと立命館、はい、深くにもこうボールを弾いてしまいましたね。今の抑えたのが麻生君ですね。そうですね、でここはやはり照明の光というものもちょっと邪魔したんですかね。そうですね、そういったところあるかもしれませんし、また、ちょうどカバーの選手もね、ちょうど近くにいましたんで、そういったところが気になったのかもしれませんね、はい、さあこれはしかし神戸大学助かりました。大きな攻撃のチャンスです。石岡が漏れていますが、どうか、パスキャッチ、中島がそのまま左サイド20ヤードを超えて10ヤード、 10ヤードですね、はい、さあここは大きなプレーです。いやー、小原もようやくと言いますか、見事なパスとしましたね。そうですね、はい、やはり時間を与えられるとね、しっかり通してきますけど、それでもやはり今のもプレーでも一人、小原くんに迫ってましたから、先ほどサックを決めた石岡ですね、はい、石岡くんですか、はい、はい、結果パスは非常にいい、ロングゲイン得ましてファーストアン2ゴール、ちょうど10ヤードというところです。さあ中央のランは、そうですね、歯星が止められますが、中央 のパワープレーといったところですけども、A、プレーはさすがに
メンバー変わったとは言いながら、立命館のディフェンス陣決して出させないといったところですね。さあセカンドダウン2ゴール、ゴールまでは残りが9ヤードくらいです。さてショットガンフォーメーションでセットバックに入っているのが誰ですかね。19番ちょっとメンバーを変えながらのオフェンスになりそうですね。塩見が入っているんでしょうかね。塩見があそこに入っているんですかね。さあどうか。あーっとここは中央抜けていって、15番の石神ランニングバックです。石神ですか。はい、はい、ですがここもよく出ましたね。そうですね、はい、まあ、パスというシチュエーションも意識させて、今ちょうどタイトエンドの久保君ですか、非常にいいブロックしてますね、中央抑えましたね、はい、ちょうど切る直前でしっかりと来た選手を止めてますので、はい、いいブロックですね。さあここは1本タッチダウンを取って一矢報いたいところ。サハブシが戻りましたね、はい、サーダウンです。さあ残り短い距離どう取るか。4ヤードパスだ、右サイドどうかな、掴んで塩見は通っています。タッチダウン、よく足残しましたね、はい、いやこれはよく、まあ、ワイドレシーバーの集中力ここが光りました。タッチダウン、そうですね、彼氏の場合片足でいいんですけども、なんかプロの NFL のようになんか両足残してね、はい、はい、両足をきっちり残す。そうですね、はい、はい、まあ、NFL なんか見てたらね、ああいう足の動きっていうのはよく見るんですけども、はい、さあ、はい、6点を返しました。ここでトライフォーポイント、もう1本といきたいところです。畑中が決めて7点目。そうですね、はい、まず1本返したという神戸大学です。そうですね、はい、まあ、パントの、まあ、ミス、立命館にパントのミスがあり、その次のプレーでビッグプレーですよね。そうですね、プレアクションパスからの、コーナーパターンで、ロングゲインが出た。でそのシリーズしっかりと取れたということで、まあ、非常に神戸大学としては自信のあるシリーズですよね。そうですね、はい、まあ、なかなかオフェンス自体は出ておりまして、まあ、結局大きな、まあ、ビッグプレーを許して失点なし、まあ、あるいはギャンブル失敗というものがありましたが。そうですね、はい、さあここでどうするんでしょうか、神戸大学は。一応立命館はオンサイドをケアする体型で引いてます ね、はい、キッカー1年の田上です。通常のキックになります。ここはどうかな、タッチバックにさせますね、はい、先ほどリターンタッチダウンを決めた東条がタッチバックを選択です。そうですね、キッカーの田上君ですか、まあ、春の試合なんかもちょろちょろと出てたんですけども、まあ、サッカー出身だったと思いますね、彼も。非常にキック力があるということで、はい、まあ、なかなか楽しみなキッカーですね、はい、はい、さあ7分31秒第4クォーターあります。ここからの攻防ですが、さあ、神戸大学ね、オフェンスが1本取ってくれて、さあディフェンスもここからじゃあもう俺たちもという形になってくれたらねいいんですけれども、はい、もちろん立命館大学はクォーターバック山口若い選手を使いながらのドライブになります。そうですね、まあ、逆にこういった時に立命館の方に逆にエンジンがかかるということもありますので、さあ、はい、山口キープです。あ、しかしこのキープも出ますね。そうですね、すみません、ちょうど見えてなかったんですけども、今ショットガンからのはい、ショットガンからの決め打ちでしょうかね。セカンドダウンショートまで持ち込んでいます。もう1ヤードありません。もう一度見ていきましょう。そうですね、今の何ですかね、大津くんですかね、大津くんが向こうにいますからちょっと誰か分かんないですけども、ちょうどまたオーバーパシュートしてしまいましたね。さあ今度はパス、タイトエンド小材にパスヒットです。さあこれできっちりとファーストダウン更新というシチュエーションです。まあ、非常にこのオフェンスのペースを作るのは山口たけていますんでね。ですね、はい、
まあ、春の試合も、ね、あの非常に短いランニングバックへのパスなどを中心に確実に、ゲインする確実にゲームを潰さないといったクォーターバッキングしてましたので、はい、ザオッとこれはいいタックル、はい、島崎ですね、はいはい、これは立命館のランが、まあ、ロスヤードという結果になりますね。そうですね、はい、もう一度見ていきましょう。ファーストダウンを更新した後のシチュエーションです。まあ、そうですね、そうですね、ブリッツが入ってちょうど、そこにキャリアがって言ったところだと思うんですけど、まあ、それでもねあそこから戻るのはね結構アジリティいりますので、はい、さあパス、うん、ターンボールでしたがよく取っています。87番松本ですね、あの、まあ、あのラフターキャッチはできないにしても、まあ、間違いなくインターセプトのないパスですよね、はいはい、だから確実に5ヤードを取るといったことに関しては、非常にいいプレーだと思うんですね、はいはい、さあサードダウンで6ヤードほど残ってますね、はいはい、さあサードダウン6、ここはオフェンスの若いチームの正念場どうかな、奥掴んでいます。うん、ファーストダウン更新ですね。おかしさ、今日初めてのキャッチ、ちょうどねカットを切ったあたりではディフェンスついていたとは思うんですけども、ちょっとタイミングがずれたと思うんですよね、そこから、はい、ちょっとこの隙間ができましたよね。佐藤も思わず天を見上げてしまいました。神戸大学コーナーバック、そうですね、はい、向こうのコーナーバックの佐藤君非常にサイズもありますので、非常に楽しみな選手ではあるんですけども、まあ、まだ2年生ということで、まあ、しっかりこういったところでも経験積んでくれたらなと思いますね、はい、さあスピン2つでなんとかゲインをしていきました松森です。まあ、この松森も春のシーズンクォーターバックの山口とともにちょっと怪我がありましたんで ね、 はい、実力は十分の選手なんですが、まあ、松森と言いますと、まあ、過去に、ね、立命館にいたり関大にいたりと非常にあの関西リーグを席巻した、一家ですよね、はい、その3なんですか。そうなんですね、現在3年生です。さあこの奥のパスはおかしさ通りません。ここはやや左に流れていきましたが、試みとしてはいいですね。そうですね、はい、またあの先ほどちょうど塩見君のプレーを NFL でよく見ると言いましたけど、はい、今のもなんかワンハンドキャッチ試みてましたからね、足を残しながらですね、はい、左、はい、そうですね、で1本で取ろうかというところ、まあどうなんすか、まあ、あの最近ねいろんな形で NFL 見る機会というのが増えてきましたんで、こういった形で選手のプレーにも現れてきてますよね、はい、さあサードダウン5です。山口からこのコンバージョンはどうか、ミドルパスはロングです、うん、そうですね、カバーとしては非常に全員ついてましたから、はい、ミドルパスはこちらオーバースロー伸びてしまいました、まあ、逆に、今のターゲットの10番の元久保、元久保田君ですか、はいはい、まあ、彼狙ったんですけども、まあそうですね、まあ、よくディフェンスもついてましたね。そうですね、あのカバーだったらよほどそのピンポイントでストレートなボールが来ない限りやはりパスは通らないと思うんですよね、はい、で元久保田君資料を見ると170センチということでそこまで上でもないですから。さあここは神戸大学がパントに追い込みました。フェアキャッチを選択、岩本です。そうですね、はい、さあ残り3分41秒まあ、神戸大学としては、まあ、ラストドライブになると思うんですよね、はい、ここなんとかいい形でドライブして、まあ、次の試合につなげたいところですね。そうですね、で逆にもう一回、変な形で回ってくるということのないことを、まあ、OB としては逆に祈るんですけども。そうですね、まあ、立命館からすればもう一本オフェンスに回そうと、はい、そうですね、いうのが理想ですけれども ね、はい、あっと林は帰ってきてますね。そうですね、はい、
傷は癒えたようです。おっとちょっとスナップが乱れました。パスを投げる。おっとファンブル、失敗ですね、失敗ですね、はい、うん、ファンブルかと思いましたけれども、まあ、確保はできていないと。そうですね、今のルールではボールをしっかり、完全に確保するといったことがパスの成功条件になりますので、はい、今の状況だったら、完全に確保されていないという、ことですけど、今のちょうどターゲットの岩本くんですかね、はい、タックルを受けて、タックルを受けて痛みましたね、リターナーとして随時試合に出ておりましたが、はい、そうですね、神戸大学としては、まあ、麻生を筆頭として岩本、塩見、中島あたりですね、このあたり、まあ、レシーバー、まあ、3ワイド4ワイドをやろうと思ったらできるだけの選手はいるんですけれども、はい、ただやはりそこまでね選手層厚いチームでもございないので、やはりここで岩本くんが負傷退場してっていうことになるとやはり戦力的に大きいですよね、はい、まあ、残されたこうレシーバーにやや負担がこうかかってきますからね、まあ、ただ変なプレーではなかったので、おそらく、はい、まあ、溝落ちなんかにヒットが当たったのかなとは思うんですけども、はい、フラッシュボールシリーズ2012年、ちょうどこのシーズン折り返しの場面、第4節を迎えております。ディビジョン1の1日目第2試合の模様をお届けしております。立命館大学対神戸大学の一戦、56対7、立命館リードというところで第4クォーターです。本日は解説に神戸大学レイバンズ OB 藤野正治さん、実況は RTV 上田でお届けしております。さあ、まあ負傷者出ましたが、はい、林が帰ってきましたし、この場面ドライブですよね。そうですね、まあ、エースクォーターバックを出して、まあ、最後ラストワンドライブなんとか点まで持っていきたいですよね、はい、またブリッツ入りましたね。さあラッシュが激しいが、このパスは失敗。そうですね、今のちょうどねブリッツ向こうサイド2枚入って、でおそらくあそこマンツーマンだったと思うんですけども、はい、でまあ、フリーにはなってましたね、しかもアクロスのプレーでもしパス通ってたらそのままロングゲインつながってたと思いますんで ね、 そうですね、非常に惜しいプレーですね、はい、橋本あとわずかというところではありました。まあ、点差こそ大きく開いていますが残る3戦ですよね。そうですね、また、はい、まあ、やはり神戸大学というのは、まあ、昔からどんな試合でも諦めない、一生懸命やるといったところが非常にファンの方の評判でもありますので、はい、まあ、確かにしんどいシチュエーションではありますけども、最後までなんとか自分たちのいいプレーを見せるんだというところを頑張ってほしいですけどね、はい、しかし、まあ、今のコーターバック策ですか、はい、ラッシュを、まあ、かいくぐってはいきましたけれども、そうですね、はい、時間を使ってしまいまして、断根心には至りません。ここはパントですね、はい、パンターがまあエンドゾーンにおりますんで気をつけたいところ、うん、さあここはあまり時間を使わずにまた立命館オフェンスです。そうですね、ラストドライブと言ったんですけれども、はい、まあ、もうワンシリーズ回ってきてしまうかもしれませんね、まあまあ、止めて回るかそれとも点取られて回るのかはあれにしても、まあ、しかし立命館大学もメンバーを大きく入れ替えて神戸大学の林を、まあ、抑え込むという力十分ですね。そうですね、やはりまあ、何度申し上げます通り立命館大学一人一人の能力というのはやはりかなり高いですよね。しかしこの島崎が奮闘です。そうですね、神戸大学、はい、ディフェンスライン、そしてラインバッカーは兼任の選手でありますが飛び出しはやはり一級品、そういった印象があります。そうですね、まあ、やはりねスピードがある選手なんですよね、はい、なのでああいったプレーに対する絡み方であるとか、またちょっと先ほど申し上げました前半に申し上げましたけど春の試合で一度
まあ、反則で取り消されましたけどインターセプトしたプレーなんですけども、あれ実は1回、ブリッツで入ってそこから下がってインターセプトしたんですよ ね、そうでしたね、はい。まあ、非常にアジリティのある運動能力高そうな選手なんで楽しみな選手ですよね。また1人ブリッツ入ります、ね、さあここは山口、あ、振り切ったパスを投げまして、うーん、通しています。そうですね、まあ、今のはその山口くんのポケットワーク、ラッシュのかわし方といったところを褒めるべきですよね。ここはタイトエンド宮地です、ね、はい、今の2枚ぐらいブリッツ入ってたんじゃないですかね、はい、中央と左サイドから出しましたけれどです、ね、うーん、かわされましたね。まあ、どうしても2枚かわされてあんだけ時間持たされると、やはりフットボールのフィールドっていうのは残りの人間で守りには広すぎますから、はいはい。さあここは中澤ラッシュが激しいが、うん、さらりとかわしてパス失敗です。そうですね、まあ、やはり高校時代は全国の決勝の舞台を経験してますからね、はい、そうですね。確かあの時の立命館宇治というのは非常に評判の高かったチームだったと思うんですよ ね、まあ、しかし今のも、中澤君ですか、はい、立命館のブロッカー吹っ飛ばしてましたね、はい。まあ、いわゆる青天という、そうですね、はい、よくご存知、はい、素晴らしいタックルでした。さあセカンダー、おっとフェイクを入れて浮かせましたが、あっとインターセプト、ここは41番高松のインターセプトです。そうですね、はい、ちょっとそうですね、今のプレーは山口君不用意だったと言わざるを得ないと思うんですよね、やはりなんていうんでしょう、ああいう、まあ、どっちが取るかわからないようなプレーですよね、パスとしては、はい、うん、なかなかふわっとしたパスだったんでね、うん、ただまあふわっとしたといっても、ね、通常だったらもうちょっと低い、低くなると思うんですけど、まあ、なんかちょうど、ヘールメリー的にもうあの辺に人を集めて誰か取ってくれっていう感じのプレーですよね、で確かにあそこは相手はいたんでしょうけれども、うん、あのパスはちょっと正直いただけないんではないでしょうか。そうですね、はい、神戸大学は無失点でまたオフェンスに巡ってまいりました。残り1分10秒ですね、はい、ラッシュをかいくぐっていきます。どうでしょうか、キープに変えますが、うんうん、時計が流れていきます。2ヤードくらいのゲイン、ここで神戸大学タイムアウト取りますね、はいはい、この試合タイムアウトの数前半も含めて取られてないですよ ね、はい、初めてですよね、はい、この試合前後半3回ずつ取ることはできるんですが、この試合は初めて神戸大学がタイムアウトを取っています。そうですね、春の試合では、ね、前半終了間際フィールドゴール前に3回全部取ってと、ね、まあ、よくあのアイシングとかっていう言い方しますけども、はい、まあ、その中で佐伯君決めましたけどね。そうですね、はい、さあ春のシーズンは16-21、神戸大学が立命館相手に公式戦では22年ぶりの白星を挙げたという状況でありましたが、やはり秋となると立命館大学レイバンズに牙を向いています。56-7、ご覧の得点差です。さあその中でセカンダウンエイト、ただまあ、あの先ほど結果的に林君走りましたけども、はい、まあ、あの後半の交代というのが何の要因かは分からないですけども、もしそれが負傷でということだったらあんまり無理はしてほしくないですよね、はい、これから3試合あの大事な試合続きますから、はいはい、ここは落ち着いて麻生にパスを通しました、ね、はい、ファーストダウンです。残り52秒ですね、はい、立命館大学もそこまで思い切ったディフェンスはここはしませんか。そうですね、はい、まあ、立命としては、ね、別にあの攻めてもいいところですよね、はい、で逆にディフェンスバックお前らなんとかしろといったことをやってもいいと思うんですけども、しかしここも、まあ、本当容赦ないという言葉がぴったりの、今のも2枚3枚入
入ってきましたよね、ブリッツで。クォーターバックサッカー40番の南です。はい、ここで時計止めますか。どっちが止めましたかね。神戸大学ですか。そうですね、神戸大学はもう時計が流れてしまいますので、はい、後半2回目のタイムアウトを入れます。まあ、これもその先ほどの林くんのコンディションがどうなのかといったところもあるんですけども、一つの考え方として、はい、まあ、ここで1本取る取らないっていうのは、まあ、次の試合に向けてっていったところをの除くとですね、勝敗等に関しては全く意味のないことですよね、はい、で逆にここでタイムアウトを取って、プレーが増える、そんな時にそれこそクォーターバックの林くんが負傷でもしたらもうえらいことですから、はい、もうここは別もう流すといった考え方もあるとは思うんですよね、はい、まあ、もちろんそれをやると先ほど申し上げたいつでも最後まで諦めない神戸大学の良さといったところからするとちょっと外れてはしまうんですけれども。そうですね、確かに林は、はい、まあ、この試合怪我をしておりますんでね、手負いの状態ではあることは間違いありません。そうですね、はい、セカンドダウンのパスは失敗、次がサードダウンということになります。88番はワイドレシーバー水野、そうですね、ちょっと岩本がやはり負傷しているためにターゲット変えてるんですかね。まあ、水野君ね、上背ありますので、はい、まあ、競り合いなんかでは強いんじゃないかなと思うんですけども、はいはい、さあサーダンロング、ここで前に出てきた、またブリッツ入りましたね、はい、ブリッツ入りました。左サイドどうか、パスは決まっています。決まりましたね、はい、10ヤードは取りました。そしてしかしダブルチェーンですから、失礼、そうですね、ダウン更新は届きませんね、届きませんね、はい、にしてもこの3枚4枚のラッシュ、そうですね、フロントラインだけじゃなくて、まあ、パスに対しても、はい、確実にブリッツ1枚2枚入れてきますよ ね、 そうですね、非常に攻めのディフェンスしてますよね、立命館。さあここでフォースダウンです。残りはダウン更新までは6ヤードくらい、これは逆に引きそうではあるんですけれども、はい、でもなんかまた1枚入りましたね、17番、あ2枚、ここは倒されました。結局倒したのは92番の高木ですかね。そうですね、もう完全に、はい、もう圧倒すると、いうことですよね。まあ、米倉ヘッドコーチが言うには選手のモチベーションは、まあ、春の阪神戦もあったので非常に高いと、いうことをおっしゃってましたけども、まさにそれを裏付けるかのような、そうですね、もう、表現悪いかもしれないですけども、それこそボコボコにしてやるという感じのディフェンスのコールですよね、はいはい、林もちょっと今シーズン、通じてちょっとサックを多く受けています。そうですね、まあ、もともとね、神戸大学やはり特にディフェンスラインのスピードのあるラッシュというのに対しては、やはりそれほど強くないといったところはありますので、まあ、昨シーズンなんかも結構プレッシャーを受けてサックルを受けるということは多いんですけれども、やりますかね、立命ラストワンプレー。さあ残りが2秒1秒というところですが、あ増えなりましたね、はい、試合終了ですね、はい、まあ、やるのであればタイムアウトを取るという手はあったとは思うんですけれども、ここで、まあ、流し気味に立命館最後のプレーは終えました。これでゲームオーバーです。立命館大学対神戸大学のこの第4節フラッシュボールシリーズ2012の一戦は56対7、立命館大学が試合を通じて、まあ、神戸大学を圧倒という状況となりました。関西学生アメリカンフットボールリーグディビジョン1の一戦、ご覧のスコアで立命神戸大の一戦は、まあ、春の借りを返したという立命館大学の一戦、快勝劇ということになりました。本日は解説に神戸大学 OB 藤野正治さんをお招きして実況上田でお送りしてまいりました。さあここまで、はい、藤野さん全体を試合振り返ってみて、はい、
いかがでしたかね。まあ、再三申し上げてますけども、立命館としては今年、まあ、パスに力を入れてるんだろうなということを感じさせる試合でしたね。そうでしたね、まはい、特に前半です。はいはい、でそれとディフェンスに関しては、今日、初めて米倉ヘッドコーチが言うには初めてその1本目の選手が全員揃ったということをおっしゃってましたけども、うんはいまあそのディフェンスラインの強力さというのもまた垣間見えた試合ですね。まあ、これから残り3試合、ここから3試合というのがまあ優勝に向けた、彼らの本当の目標にの試合目標とする試合だとは思うんですけども、まあ、それに向けて、まあ、一つ何らかの形が見えたのかなと思いますね。はい、で一方の神戸大学ですけれども、まあ、そういった強力な、立命館のプレッシャーを受けたということはありましたけども、まあ、前半、そういった中でもそれなりにランプレーを出せたといったところは一つ収穫なのかなと。それとやはり、一番特筆するべきは、まあ、最後後半の方ですね、2本ほどロングゲインでタッチダウン取られましたけども、はい、それまでしっかりとランプレーを止めていたというのはやはり神戸大学、まあ立命館相手にそこまでできたというのは秋の本番でそこまでできたというのはまた一つ自信になるかなと思いますね。はい、ただやはりちょっと先ほどもあったんですけど試合、途中からですか、引っ込んだり出たりしてたんですけどクォーターバックの林くんですね。そうですね、彼の状況がやっぱり残り3試合に向けて、気になるところですね。はいはい、さあ現在、試合終了後の校歌斉唱エール交換が行われております。それではそちらが終わり次第甲子園ボールのチケットプレゼント企画、そして、最後ファイナルステージ3に向けての最後の展望を伺いたいと思います。関西学生アメリカンフットボールリーグディビジョン1の一戦、立命対神戸大学の一戦をお届けしてまいりました。そしてここで甲子園ボールのプレゼント企画がございます。第4節のキーワードはハーフタイムでも紹介しました通りご覧のようになっています。カタカナのクということで、1節から7節までキーワードを7つすべて集めていただきましてご応募ください。詳しいご応募方法等は
関西学生アメリカンフットボールリーグの公式パンフレットにて記載しております。そちらをどうぞご確認ください。さて本日は56対7というスコアで立命館大学が神戸大学を下したという試合でした。本日は解説に神戸大学の OB 藤野正治さんをお招きして実況上田でお届けしてまいりました。それではですね、最後に藤野さんにファイナルステージ3が、はい、両チーム控えておりますので、はい、その展望をちょっと伺いたいと思うんですが、そうですね、まあ、はい、あくまでも試験ということですけども、まあ、全体からすると、まあ試合の結果等も含めて、まあ分かる通り、まあ、やはり関学立命、この2つの、力というのが抜けている感じがするというのは事実だと思うんですね、はい、ただし、まあ、とは言いながら関西大学にしても京都大学にしてもおそらく本当の照準というのがこの残り3試合ということなの で、 そうです、ね、これからどんなことを彼らが用意してくるのか、またそれが、はい、これまでの4試合を含めたスカウティングでどのような試合をするのかといったところは、まあ、フットボールの醍醐味の一つでもありますから、まあ実際これから、残り3試合上の方どこが勝つかわからないかなという試合があると思いますね、はい、で一方で下の神戸大学はこれから、下3つの、下との戦いという形になるんですけども、はい、まあやはり、立命館のランを完全にシャットアウト、まあほぼシャットアウトできたり、また、京都大学に、非常に肉薄したりと、非常にいい試合やってるところがありますので、まあそうですね、これから先の試合、まあしっかりと抜ける可能性は高いのかなと思いますけども、もちろんこれとてやはりこれまでの試合を見て、やはり各チームスカウティングしてきた結果どうなるか分からない、また特に同志社大学の茨城監督であるとか、龍谷大学の村田ヘッドコーチ、この辺りのスカウティングによってどのようになるのか、また近畿大学の時元監督ですね、はい、この辺りがスカウティングをしてまた神戸大学に対してどのようにやってくるのか、この辺も全部ひっくるめてこれから3試合まさに、各チーム、予断を許さない戦いが続くのかなと思っております。はい、そうですね、今シーズンは特に混戦模様ということで、残る試合3つが非常にいい、どのチームにとっても、まあ、落とせない、そういった試合になってまいります、はい、ぜひそのファイナルステージ3終盤3連戦の模様もお楽しみください。さあそしてですね、RTB ではまた明日の放送も予定されております。京都大学近畿大学のこちらも注目のゲーム、さらには王者関学が龍谷大学に対してどのような試合をするかというような、カードもございます。会場に、足を運べない、方はですね、皆様ぜひ RTV のユーストリーム中継でお楽しみください。ご覧の時間で放送予定となっております。さあ本日は2試合をお届けしてまいりました。関大同志社の一戦、そして、先ほど終了しました立命館、そして神戸大学の一戦です。まず順当に関大立命が勝っていったという状況、非常にファイナルステージ3優勝争いが楽しみな残る3試合となりそうですね。そうですね、はい、まあ、すみません、先ほどちょっと明日の試合が残っているにもかかわらずちょっと不適切な発言をしてしまったかもしれませんね。その点は各チームの、関係者に、お詫び申し上げます。はい、失礼いたしました。さあそれではですね、残る明日の試合、そしてファイナルステージ3、その試合もどうぞお楽しみください。それでは本日はこの辺でエキスポフラッシュフィードからお別れということにしたいと思います。藤田さん、どうも本日はありがとうございました。 ありがとうございました。誰かのため走れるならきつい道もきっと越えられる。それが奇跡さ。 Going, going, looking for names. 合言葉は Never give up. 君のその笑顔、この胸に明日へと。I'm
間が止まらぬように転んだなら起き上がって走ればいい君がいるから未来はいつも今が作り出すもの信じよう Everybody looking for just 許し合ってわかるんだ時に思い切り泣いたっていいさ誰もが同じ Yes We are shining star 輝きさ Everybody looking for chance 許し合ってわかるんだ時